前回の死ちょこいつなあやばい時間戻れんねいやもうよしお前誰丸くなれ丸くなれ俺何やってんだ何その雷やばやっねえやべオープンで残った残ったナイスナイスおし死ぬかよお前絶対死んだりしない強キャラかと思ったらあっ死んだなんだお前最初のゴッドフレイヤンジャンベンベブエンズーンってやってきて回転切りでやべ死ぬなんか投げ飛ばしてこないでね変なもん投げてくんだよお前それだよそれ置いてんだやべ回復ねえてギャー一歩で倒したあかんおいやった倒したあ、わかったわもう第2段階あるわ一回戻らせてくるんもう一回くるんだなんやねんマジでこれ何が起きてんのはぁもう一回三つ目なんでちょっと待ってめっちゃ食らってるこれあ、え、ダメダメなの何が起きてんのねえ、もう全然わかんないあなぁ、ムカつくこのジジイいたいたジジイああ、聞こうかと。お前全然食い終わってないやんけ。え？え？タリスの騎士に進出？あ！ボケか！うんぴー！エルデンリング、こんばんは。開始早々申し訳ないんですけど、今めちゃめちゃ元気がありません。割と本気で落ち込んでます。なんでかっていうと、前回、主に戦ったメインボスっていうんですかね。最初の王ゴッドフレイ。ピカピカの王様みたいなやつ。で、その次に戦った異名王モーゴット。そして、今俺の後ろで倒れてる生首、ライカードさん。と戦ったんですけど、まあ落ち込んでる理由は、二つ目のモーゴット戦ですね。私コメントで知ったんですけど、モーゴット戦、メリナと共闘ができたらしいです。何それ知らないんだけど。そんなことできたの？なんかね、多分死んでたら気づいてたと思うんですけど、もうその時に限って一発で倒しちゃったんですよ、モーゴット。いやー、マジでね、本当に落ち込んでます。あのメリナと共闘できるチャンスをミスミス失ってしまいました。はい。これが初見の弊害ですかね。自分なりにはちゃんとってわけじゃないんだけど、まあ、できる限り、細かく探索はしてるつもりだったんですけど、全然できてませんでした。本当に、割とガチで、本当に落ち込んでます。しかもさ、まあ、普通にやってれば、まあ、やり直し効かないじゃないですか、このゲーム。やり直しできるならすぐにやりたいんですけど、まあ、できないわけじゃないですか。もうね、なんかやり直すってなったら、なんかバックアップとか取って、なんかあらかじめね、やるっていう方法もあったりするらしいんですけど、まあ、そんなことしてるわけないし、最初からやるの、頭おかしいじゃないですか、ここまで来て。なので、皆さん、一つ言っていいですか？僕に、期待はしないでください。本当にお願いします。僕は、前々前回ぐらいに言ったんですけど、割と抜けるところが確実にあるんで、抜かすイベント絶対にあるんで、もう、やれることとすれば、確実にやれることとすれば、まあ、ボスを倒すことぐらいですね。本当に。ストーリー、まだ全然ちょっと難しすぎてよくわかってないし、あ、ちなみに言っていいですか？ね、エルデンリングって漫画あるんすね。買いました。なんか今6巻ぐらい出てんのかな？全部買いました。まだ読めてないんですけど、ちょっとタイミングを見つけて全部読もうかなと思います。はい。ちょっと僕来ていい？割と、ちゃんと落ち込んだんよね。今回に関しては。なんかさ、なんかね、もう本当にね、ま、この読むものとかもさ、本当になんかこの、俺、本当にあれなんよ。忘れるんだよね。これ読んだりとかさ、めちゃめちゃ読んだりしなきゃいけないし。なんか、NPC イベントとかね。マジで、多すぎて、まあ、やろうとは思ってんだけど、まあ、そもそもそれ自体を忘れたり、やってたとしても、なんかこのセリフとか、いろんな読むものが多すぎて、その道中でさ、そのストーリーを忘れちゃったりするんだよね。すごいのよ。もう、俺の脳のキャパが。いや、もうパンパンなの。でね、なんか大ルーンとか、あ、これかな？生まれなき者の大ルーン。で、モーゴットの大ルーン。あ、そっか、もう交換とかしちゃってるから、ダイルーンって、あれなのか、もう読めたりしないのかな？
うわー、もうほんとなんか割と見逃しちゃうんで、まぁ、ちょっと許しても、あ、あるわ。あったよ、あった。ゴドリック。破片の君主、ゴドリックの代理。こういうのも、ちょっと読んでみてほしいみたいなのも書いてたんで。レストモビル城から高き。あれ？あ、これここに書かれてんだね。リムグレーブの真珠島に向かうがよいとか、ニシャルタの真珠島に向かうがよい。まあ、これちょっと行ってみようかな、行ける範囲で。うん。まあ、これちょっと行きつつ、まあ、ちょっとあとは、マップ。火山館と、あと、まあ、ちょっともう忘れないうちに、今言っとこう、バレエとかね。ちょっといる人たちのところに行って、イベントを進められるならそれもやって、で、あとそこら辺に散りばめられてるボスとも戦って、って感じっすね。はい。で、このね、ローデールに、なんかね、モーゴットとかよりも元強い奴がいるらしいんよ。まあ、それはちょっと後にしようかな。まずちょっとこの火山館。軽く探索しよう。それもね、完全に見逃してて。これ待って、雪魔女ってさ、これってもしかして、俺ラニーになれる俺ラニーになっちゃっていいの？俺ラニーになれんのこれ。あ、キモ。ダメだ。俺はラニーにはなれない。あんな可愛い子に。お前いろいろミスってね。いや、本当に落ち込んだんだけど、投稿して、前回投稿して、次の日に撮ってて、実は。あのね、マジ一日中割とガチで落ち込んでたわ。いや、もう本当見逃したくない。わざとじゃないんだけどね。でも見逃しちゃったわ。このホスローってなんなんお前。ユーノホスローには弟がいた。口先ばかりの、行きのない弟が。そして、弟の無能がゆえに、兄弟で当主の座を争うことはなく、兄は弟を愛することを許された。なに？相当なブラコン？火山館の勧誘を受けた時、ユーノホスローは静かに断った。血塗られた道ならすでに歩いている。だが俺は自分を決して英雄とは呼ばない。この防具とかでストーリーをなんかね、読むっていうのが、まあ特殊じゃね？まあ他の、なんかそのダークソウルとかではこれが当たり前なんかな？まあとにかく、なんかこう関わる人間、決していい奴らではないってことなのが、まあ私利私欲のためにやってる奴らもいるってことだよね。ちょっと、ブライブは一旦卒業しようかな、私。じゃあ俺ホスローになるわ。今日から俺はホスローです。俺は今回に限ってホスローになって、ホスローとして生きようと思います。ホスロー。お、でもなんかかっこいいかも。なんか仮面ライダーの敵で出てきそう。じゃあまず、一旦、火山館に戻って、これもコメントでですね、私完全に、すっぽり抜けてました。そのキャラクターのセリフを読んでるのに頭に入ってませんでした。ラーヤが、なんか隣の、なんか扉からなんか音がするみたいのずっと言ってたじゃん。俺ね、それこの部屋の隣だと思ってなかったよね。だってかさ、ここなんか？ん？何？どこにあんの？なんかさ、なんか俺見逃してるらしいんよ。こっちからってこと？でも俺下しかないよね。なんかがあるってこと？あ！なんか聞こえたかも今。ん？なんかスーって聞こえるんだけど。でも俺攻撃できるわけじゃないから。待って。ローリングか？ああ！え？うわ、こっからこう。え？え？なんかこいつ。強くない？強くはねえわ。なるほど！そういうことね。あとね、このティッシュ、FP 足りなくて、使えないと思ってたんだけど、なんかね、霊薬、無限に FP 使える状態の時だったら、ティッシュ呼べるらしいんよ。え、何ここ？もうここから火山館を攻略できたりするってことなんかな？ちょっと今回このグランサクス使ってこう。この先扉があるぞ。この奥ってこと？めっちゃいるやん、ナメクジちゃん。あ、でも案外リーチ長え、この武器。いや、しかもさ、ちょっとこれもだけど、この、蝶が持つ、多くね？いや、多くね？こんなに多いの？ちょっと、落ちてきてくんない？いや、ちょっと、このタイミングで落ちてくんのやめて！多くない？ちょっと、これはもう、よし、おいおいおい、もうゲッツでどんどん使え。
んで、ちょっとこのチョウガのリーチを、お、長い強い。で、ここはすり抜けたりはしないんかい。これ何？はい、あ、製法書ね。この世界アイテムがある。うわー、ここは入ったことないところなのか、火山館で。あ、堕落調香師カルマーン、なんだこれ。え、堕落した調香師はその技を己が技としてのみ振る。特にこの男カルマーンは英雄にも匹敵する力を持ち、蘇生の飛躍を追い求めたという。なんだこいつは。なんかサポートとかに適したりするのかな。なんかあんま戦えなさそうだけど、なんなの。なんかさ、自ら位牌になったりする人たちいるじゃん、あの、なんやっけ、ラティナちゃんみたいに。なんかさ、あのパッチとかって位牌になってくんないかな。よーしもう位牌で呼んでさ、いつでもいつでもなんかあの物を撃ってくれるみたいなさ、パッチ位牌にできねえかな。パッチ探して殺してこようかな。エルデンリング、すごいな。もうこのエルデンリングのこの見えない、なんかこの隠し道みたいなの、俺絶対自力じゃ見つけられんね。俺もなんかほぼ脳筋みたいな感じだからさ。なんだあいつ、あれ、お前犬、お前犬じゃね。間違えた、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 危ない危ない危ない。俺この犬ちょっと苦手なんだよ、スピード速すぎるし。でこれで死んだら、今俺まだあの大ルーンのあれはあるから、あ、よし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 、大ルーンのはこの5カゴね。これちょっとまだあのついたままにしてほしいから、なんかくれよ。何もくれねえのか。当たり前のようにここでワンちゃん出てくんの。まずはやめておけ。何が、いや何が、え、何ここ、ん、あ、え、祝福あんの。いやー、ちょっとこの火山館軽く探索して、うん、でちょっとあの、まあ、うん、あの今回ね、あの戦いたいボスっていうの、いや違うわ、あのその散りばめられてる、まあ雑魚ボスでもないし、その中ボスでもない、まあ割と強いボスたちなのかな。多分過去一余ってんだよね。だからまずこの火山館軽く攻略して、あ、これ外か。そう、これ火山館のその外周は全然探索できてない。こんな広いんだね、火山館ってえ、めちゃめちゃ広くね。まあいっか、とりあえずじゃあパパパって行ってみる。ちょっとグランサクスにしとこう。もうこの結婚に触れるシリーズ何、バリエーションあんまないやろ。なんちゅう格好してんだこの女性は。なんで分かりきったしやん、そんなん。ちょ、降りるか。なんかいんでん、なんだこいつ、はいはいはい、ええ、何こいつ、ちょっと待ってお前伸びなきゃよかったのに。伸びなかったら俺その攻撃当たってたんじゃねえの。この先右に注意しろ。いるの、めっちゃいるやん。戦技通過ってみよう、間違えた。ここでよっしゃ行くぜ、あれ、ん、ちょっと待って、ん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 、あのこのさ、グランサックスの雷さ、あのリーチがわからん。ちょっと毒やめろ、おい、おめえら美味しそうにご飯食いやがってよ、おい。あ、俺は今日カツ丼食ったぞ、美味しかったわ。よし、んーで特にない。ボスどこだろう、どこら辺だろう。あのなんか手長トカゲみたいなの、あれなんなん、首長か、ん、いる、ん、ちもうマジでほんと、行くぜ、古来の首やれ。めっちゃ飛ぶ、え、どういうことこれ、え、めっちゃ飛ぶ、やばい、そ、じゃ、どっちに、そっちに行くんちゃんと、え、すごっ、ちょっと向きとか関係なくめっちゃ飛ばしてくれるやん。やめて、それやめて、それやめてほしいな、本当に。よし、これで OK る、で、よいしょ、グランサクス強くね、普通に。やばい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 、ぐるぐるね、ちょっと待って、やめろ、お前、こんな狭いところでそれ使ったら一番あかんわ。行くぜ、古来の雷、強い、これ強くね。虫どこだ、いやでも割と FP 食うんだな。あれだよね、アイテムなんか装備しててもこんくらい減るでしょ。炭石6、ありがてえ。あ、いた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 、よし、ちょっと二刀流にしよう。ちょ待って、トラック、あっ、フルムシじゃ、あ、待って、てかここティッシュ呼べるやん。ティッシュ呼びます、ティッシュ。うわ、こいつが鬼強いんだって。え、あ、もうそれ使えるの、初手一撃めっちゃすかしたけど可愛いティッシュ女なんだよね、女性なんだよね。ただまだプラゴニまでしか強化できてないから。おお、あ、そっか、戦ってる。うわ、でもプラゴだから、まあちょっとティッシュ、ティッシュ、ティッシュ、ティッシュ落ちたぞ、ティッシュ、
ちょっとティッシュ、ティッシュどこ行った、あれいるんかい。よしティッシュ、一緒に戦ってくれこいつと。よしやろうぜ。俺は月影でなんとかやるからよ。また危ない。うわ、しかもほら、え、 HP の上限減ってる。あの時のティッシーじゃん、マジで。あ、ティッシーってか、あれアレクトーだよね。え、ティッシーとアレクトーは、なんか娘がなんたらカウンターラーで。ちょ待って、めっちゃ食らってるやん。このティッシーちょっと強化じゃん。危ない、おいしい。よかった、危ない、食べられるとこだった。あ、まだ生きてたのかこいつ。ティッシー、お前いいね。ティッシー、お前オレグの次の相棒として俺を受け入れてあげる。よし行くぞティッシー、次こっちな。おい、このワンちゃん俺やるわ、どうせザコだし。オッケーオッケー。ティッシー、お前動き早いな。俺どこで死んだっけさっき。俺さっきどこで死んだっけ。あれ、あ、この真下か。待って、どこだ。あれ、あ、優しい、エルデンリングって。で、これダッシュジャンプだったらいけるよね。はい、よしよしよし、間に合った。で、ちょ待って、急ぎ急ぎ急ぎ、攻撃。もうこいつ消えたりするの一番めんどくせえから。よし、何、あ、投石だ、ありがとう。一品ワンちゃんいんな。よいしょ。何、毒やめろ。おめえ、上からか、これ。で、敵のやつを、やめろって。どれ？ティッシュ行って。ティッシュ行ける？ティッシュちょっと、ジャンプして行ってきて。ねえ、お前、サーバントやろ、ほぼ。なったらかって。ティッシュ、お前、動き素早すぎん？ティッシュ、攻撃全然当たってね。よかったね、よかったよかった。よしよしよし。ティッシュ、でもこれ、ちゃんと強化もっとすればさ、もうすごいよね、多分。めちゃめちゃ有能ってことでしょ。うわ、なんかこっちボスっぽくね。こういう開けたところ大体ボスのイメージあるんだけど。あ、石鹸も使える。え、これ動かないよね。ちょっと使うよ。何これ、何があんの。てかティッシュ死にかけてね。ティッシュ大丈夫、ティッシュ何と戦ってんの。なんかこんな仲間なるとさ、なんかみんな子供に見えるんだけど動きが。なんか依頼のやつなんて可愛くない動き。でこうやって後ろトボトボついてきてくれるのも可愛いしさ。ティッシュ、ほら、なんか可愛いんだけど。ティッシュ、俺結構。ティッシュやるぞ。ティッシュ、ここで死ぬなよ。ティッシュ、絶対死ぬなよ、危ないよ。ティッシュ、絶対死ぬなよ。やばい、これ絶対口開ける。よくない、よくない。これ、やばい、やばい。ティッシュ、死ぬないで。ティッシュ、おめえ、俺結構もうティッシュ好きだったわ。なんか可愛い。都心だろ、わかってるよ。ふん、俺を、あまり舐めるんじゃねえよ。おいじゃあ、戦闘に関しては、割とうまいって言われてるからな。それ以外はもうポンコツだけど。え、これだけ。あ、これあれか、 HP の、あー、いらないかな。攻撃力とかならすげえありがたいんだけど、それ以外いらないんだよね。え、これだけな。待って、これ石鹸の鍵2個じゃなかった？ 2 個でこれだけ。そんなことある？もうちょっとなんかあるやろ。めっちゃなさそうじゃん。え、めっちゃなさそうなんだけど。え、でもこのアイテムがやっぱ強いんかな。プライチなんでしょ。プライチでめっちゃ跳ね上がるってことなんかな。まあ侮っちゃいけないよね、結局。よし、あぶねえ、ちょっと食らうとこだった。何これ、意味つぶしの台じゃ。これな、斧、あ、大斧か。へえ、無造作に意味語から切り落とした曲がりつの意味語で、これは白金の杖。え、キモー、これこの敵いるよね。白金の覆面。あ、白金人ってこいつらのこと言ってる。若き白金人の生皮をそのまま覆面として。神秘が高まるが、灰雫の聖杯瓶の回復量が少なくなる。ああ、そういうこと。デメリットあんのか。なるほどね。かわいい。かわいいじゃねえよ。なんで今一瞬かわいいと思っちゃったんだろう俺。あ、ちょっと待って。で、これは白金の杖、戦技なし。まあ、これさ、戦技必要なくない？ねえ、戦技ない方が多分いいんだよね。左手に杖持って、魔法使いながら右手の武器の戦技使えるっていう、そういう利点があるってことでしょ？戦技なしって。盾と同じでしょ？やだ俺、こういうところなんか気持ち悪いの一品そうなんだけど、ティッシー。あ、でもここあれか。ティッシー呼べねえのか。ここ一人だけなのね。もうちょっとどんどん行くよ。なんか、鳴き声だけは異常に聞こえる。だからな、俺結構かっこいい、なんか騎士みたいになってるから今。ね、ユーノホスローっていうね、やつの、皮を剥いで。剥いでないけど。剥いでないけど。かっこよくない？この角絶対ちょっとね、背中にちょっとこうね、グッてやったら刺さるけど。なんかお前ら、めっちゃ精子出してない？
すごい量の白い液体出してるけど、それ何？まだいるん？気持ち悪い。まあ、もう死体とほぼ同じや、お前な。もうジタバタするな。ちょっと待って、あいつらよく見たら動けないの？待って、ここ、あれか？さっき開かなかったところに繋がるってことなんじゃないのか。そうだね。そうだね。これでショートカットできた。この白い液体何なの？こいつらから出たよね。お前ら何を出した？ちょっとそれ何？いろいろ考察が俺このゲームで初めて考察していい？これ多分セッですね。よくないよくない。めちゃめちゃ怒られろ。何？この先恋人が必要だ。そして尻の予感。尻の予感？ニケ？え、このゲームでニケ出てくんの？何あれ？何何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 ？は？仲間呼ぶのそれ？いや。しょうもな。しかも仲間一人しか来ねえじゃねえか。今回ね、その、なんか、その散りばめられてるボスに関しては攻略で、場所を見つつ、なんだけど、まだそれできてないから、どこかにボス、ああ、しくかった。どこにボスが出てくるか正直わかんないんだよね。あ、あとちなみに、レベルとかもね、まだ全然上げても大丈夫っぽいんで、ね、なんかぬるゲー化しすぎるのもなんかちょっとあれじゃん。だからちょっとね、抑えようかなと思ってたんだけど、まだ全然ね、上げてもいい。っぽいね。まさかまさかのこれ降りれる。降りれる。これどもう下にスイッチついてるけど理論がわからん。この先竜あれか溶岩モグラみたいな。あ、てかそっか、ティッシュ呼べるな。まあ、出てきてからでいっか。ちょっと待ったごめん、ちょ一回大祝福もろっていい？ティッシュ強化したいな。なんか、まだ、ちょっと中途半端だし。ねえ、ルーム結構あるから、ちょっと先に強化しちゃおう。よし、ティッシュ。ティッシュ。おう。八で止まちもて。いや、コピーもなぁ。まあ、ちょっと、あげちゃおっかな。本当にクソザコ、クソザコっていうかさ、もう、なんか見たことあるやつは、もうどんどんなんかこいつら使っていいと思うんだよね。なんかメインに関わるボスとかは、ちょっとなんかね、使っちゃうとなんかものすごく、しょもなくなりそうなんで、使わないけど。え？おい！月隠れガチーン強化できんじゃん。え ?9? あげますわ。で、グランサックス、あげますわ。やった！よし、来たぜ。ここに来るんだろう？溶岩のあいつが。多分見たことあるだろう。うん。メッセージあるぞ。メッセージ見せてくれ。ジャンプあれ。ジャンプで行けってそっちに？いいんだけど。どこから出てくんの、ボス。よし。これで。来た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 、やっぱお前かい！よし、TG、お前の力を見せてくれ。やめろお前、まだティッシュ呼んでねえんで。よっしゃ行くぜ。危ねえ、めっちゃ気遣ってくれてる。全然攻撃が当たってない。よし行くぜ。よっしゃ、月エレン、月エレン、ティッシュ強ない？ねえ、もうこの HP の上限削るだけでめっちゃ強いと思うんですけど。さあ俺はこの古来の槍でお前の顔面を貫いてやるぜ。待って、そんな強くなくね、わかんねえ。ちょ、相性的なあれあんのかな。ちょっとやめてもらっていい？うん、いや待って、俺早めるしかない体力。危ない危ない危ない。ティッシュ、ティッシュなんか体力あんが、そうか、てかそもそもティッシュそんなに体力自体なんか多くないか。どうなんだろう。てかこいつボスじゃねえじゃん。ティッシュ、ティッシュちょっと溶岩行くの怖いな。わかるぞお前の気持ち。なんだ、何してくるあいつ。ああそうやってなあ。別にもう溶岩あるんだからそこで溶岩出さなくてもいいだろ。あぶ、あぶな。お前強えな普通に。お前てか立てんの、お前立てたん。あぶな。よいしょよいしょ、ジャンプ切り当たってない。来るぞ、どっこいしょ来る。よいしょ、んで、もう一回当てる。ティジ、お前、ティジ、お前が仕留めてくれてもいいんだぜ。ティジ、お前の強いところ見せてくれよ。おい、行くぜ、じゃあ俺、古来の槍で。イエーイ、アンペアギャー。強くね、こんなに遠距離から当てられるのが強いわ。あ、倒した。ナイス、ティジ。ユウの心臓のみ？えい、それだけ？なんかそんなに嬉しくないな。エルデンリング。行ってなんか飛んできたんだけど。よ、元気か？おい、一緒に丸くなるか？やばい、バレた、バレたバレたバレた、危ない、おい死ね。お、黄金樹の繊維。なんかタリスマンとかなんか装備できるやつかと思ったらあれか、祈祷のあれか。なんか変なとこ来ちゃったんだよねまた。でここの敵に結構ボコボコにされて、回復が2個しかないっていう、ちょっとめっちゃイライラしてるんですけど、実は。なんか、ボスがね、全然見つからない。はい。ぶねえ！ギリいけた。ん
で石鹸かい。石鹸で、あっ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 あああああ、助けて誰か。ちょっとこれで、こっちの方がいいか。ちょっといけいけいけ、頑張れ頑張れ。なんなんここ。よいしょ。すっごい派手に散るね。これ秘密場やろ。違う、くすぶりの盾だって。シールドバッシュ。え、冷めることない。え、その熱気で霊気に対して耐性があり、武器として使えば炎ダメージ与える。なかなかいいの手に入ったぞ。また知らんとこ来たな。なんか待ち構えてる。なんかね、檻みたいなやつのエレベーターもう一個あって、それでこっち来たんだけど、ここはボスなんじゃねえか。下が有効だ。断石だ。ありがってーけど、これ下行ってなんかあるんだろうね。でもちょっと今回まだ行かないでおくよ。なんか上にいたな。ティッシュ呼べる？ティッシュは呼べなさそう。こいつ、なんか強そう。あ、弱い。あ、弱くもなさそう。ちょっと普通に強そうだぞ。はい。あ、でもこれヒルムから。だそれ、その白黒の。技使うのやめなさい、かっこいいんだから。弱っ。貸すじゃん。しんどげ、見た目だけのクズ。800円？お前800円の価値しかねえのか。んで、これボスやろ、これ。あ、もう絶対ボスでしょ。わかるよ、俺には。絶対にボス。一応盾持っとくか。よし来いよ。絶対にボスだ。もうこの雰囲気は。なんだこいつ！めっちゃデブじゃね？え？なんだお前。すごい太ってねえか？じゃあそういう服かこれ。ちょっと待って、小毛高くね？やめろお前。それやめろ。な、それしっかりやめろ。え？何こいつ、パリできないかな？俺も最近パリ症候群なんだけど、パリ気持ちよすぎてさ、パリばっかしちゃうんだけど。それなんやねん！じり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 燃やしやがってお前。ああ、やばい、待って、めっちゃやばい。てかティッシュ呼べる、ティッシュ呼べるけど、もうこいつは俺の力だけで倒したい気持ちがある。よし来いよ。だお前、パリさせてくれお前。あぶね。次何、なんかそのなんかフェンシングみたいな戦い方。何、えなんか尻尾生えてるやんけ。なんだこの大きい人。ここにいりゃ当たんないもんね。ちょっと待って、待て待て待て、落ち着け。お前、危ない。ちょっと待って、ちょっと待って、お前なんな。ちょっと待てよ。なんでこいつこのなりでこんなに、そういう服めっちゃ熱いやろ。こいつ無視していけねえかな。よし、ちょっと待て、お前こっちまで来んなよ。あ、よし、ちゃんとボスや。行くぜ。いるな、もう待ち構えてるわ。ここで使ってみようかな、ここらへんのより。ここ届く？届くの？え、めっちゃ届くやん、これ強っ。何？でもこいつもこいつですげえ飛ばしてくんだよね。やめろお前、その変な突き。ちょ、ルーン回収させろってお前。まねってくんの？いってえな、お前。ほんとにおめなんでもかんでもみんな踊りを踊っているよ。お鍋の中からコアとインチキおじさん登場。いいスターって忘れない？お前ブヨブヨしてるくせによ。なんでそんな動きが変だよ。行くぜ、古来の槍。おれ、お互い食らったな。来いよ。よし。何その動き。フェンシングやろうが。おれ、まだやってくんだろ。そのまま回復するぜ。よっしゃ、なんだ次。あの、そんな当たんねえや。間違えた。ふん、なんだ次は。何してくんねえ。遠く行くぞ。遠く行った瞬間古来の槍だもんね。お前またそれやんのかい。お互い食らわせて気持ちいいな。な、こういう戦闘楽しいな。お前やること一緒やんけ俺と。ちょっ待てよ、回復させろ。お前回復できねえもんな。うえ、当たんないもんね。おい、ちょ、ロックを刺し。くそ、てめえ、パリさせろよ。まあ、パリできるの、こいつはパリできるんだろ多分。一回こいつの攻撃パリして、普通にシンプルに。やばい、危ねえ。はい、ズンズンのやつ。そのじわじわ減るやつか。なんだ。そんな当たんねえや。遠距離から募集じゃ。なんやこれ。めっちゃぐるぐるしてない。まだすんの。まだぐるぐるすんの。あいつハマってない。違うよね。長い。当たんないよ。よし来い。は、なやそれ。あっぶねえ。またぐるぐるか。
やべれ。あ、いや、お前フェンシングマンやん。その身なりでフェンシングマンなのやば。回復。よし、ティッシュ呼びて。よし、うまい、今の。今のうまない？今の超うまいと思うんだけど、自分で。行くぜ、ちょっと離れさせてもらうで。やってくんだろ、また当たんないもんね。そして俺はこっからやるぜ。こらえねえ、リジ。よっしゃ、危ねえ、回復しとこ一応な。ふん、それはもう対策済みだ。やばい、なんだそれ、ぐるぐるか。余裕のミケラのリングだ何してんの大丈夫？よっしゃ、当てるぜ。おれ、ちょ待って、死ぬ。あぶねー、こいつ攻撃力パナすぎ。あぶねー、へへへ。なんだ次、またジャンプドンコンドンコンでしょ。これだ、あぶねー、避けた。さあ来い。やべやべ、なんだなんだ、待って、なに、なんだ今の、わけがわかんない。 HP 全部持ってかれた。しー、もらったぜ、神肌の騎士。お前本当にプルンプルンな体しやがって、めっちゃジジイやんけ。神肌縫い騎士の腹毛先輩、え、大きく腹を突き出し弾き飛ばす衝撃波を生じる。進行26、使えねえな。でこれは10トゲ剣、うん、重視剣か。ヒーローの刃を持つ、優美な、トゲ試験。神肌の騎士たちの獲物。騎士たちの剣技は、周に優れ、武器の大きさに比して、その連撃は目にも止まらぬほど早い。はぁ、あ。ちょっと一回使ってみたいな。どれだ？これか。これが、おぉ、なんかかっこいいね。あ、なんか、今の見た目にめちゃめちゃ合ってる武器だね。で、あ、間違えた。で、貫通好き。おお、でこっから派生とかはできるってこと。まあ、基本月なのか。うん、かっこいいけど、僕にはこの名刀月隠れカチンがあるからね。もうおさらばだよ。よし、てかなんかあるやん。あれ何、てかどんくらいルームもらった。7万ももらってる。なんだこれは、手に入れさせてもらうぜこんなん祀っててえ、蛇の妖膜、儀式の落とし子が母の母内で、体内で、うん、え、いつまでも乾くことなく湿っている。どこで使うんこれ何これ、これ何、誰かにプレゼントしていいねえ、え、あのメリナにプレゼントしたらなんて言われるんだろういらない言われそう。エルデンリング、あ、ちなみにこの長賀は2連好き？二連切り？これがなんか、二連切り？回転切りだっけかな？ん？二連切りだっけ？ちょっと一回、これにしてみていい？なんかね、なんかとすごく相性がいいらしいんよ。これで、二連切り。間違った、まだバラしちゃった。はい。あ。え？二連切りってこんなかっこいいの？なんかめっちゃかっこよくね？あ、ちょっと忘れてた。ローデール行った時に大祝福にそっくりなところあったじゃん。そこに落ちてたハンマーのテキストをちょっと見たいっていうコメントもあったから今見ようと思うんだけど、どこにある？ハンマー、普通のハンマーって書かれてたよね。あ、これだ。柄の先に大石を固定したハンマー、本来は鍛冶師の用いる道具。鍛冶仕事は、古くは巨人の技であったといい、この武器の打撃はとても重いらしいね。はい、はい。はい。で、レベルは、あー、ちょいギリ上げれるね。どうしよう。知力、技量。知力上げようかな。なんか俺上げようと思ってたの、なんだっけ？完全に忘れちゃったけど。筋力にしようかな。でも本当にこの上げ方絶対良くないんだろうけど、いろんな武器を使いたいがゆえに、こういう上げ方します。はい。これでさ、あ、そうだ。ラニの剣とかも使いたいんだよね、これ。これが、あ、これ知力かい。これ一番の知力だったわ。やらかした。知力38も使うん？え、じゃあこれ頭の装備とかで、これあったやん、これ。これは、知力32まで上がるんでしょ？こういうのでなんか代用とかして、なんとかできねえかな。お！ヘビビトの位牌。なんかね、すげえ道なりに適当なとこ行ったらなんか変なとこまた来ちゃったんだよね。
多分なんかあるんじゃないかなと、なんかいいもんあるんじゃないかなと。この蛇の位牌は使わないから、もっといいもんくれねえかな、誰か。なんかありそうじゃ、なんだお前、なんだそれ、何これ、え、金玉、これ爆発しと、なんなんそれ、え、武器はまだか、え、武器あんの、友人、いや、ここティシ呼べん、ゲルミアの奇跡っぜ、なんだこれ、ヨーガの魔術を強化する、ヘビビトのやつね。まあ、この先から出てくる奴らが味方として出てくるってことか。いらないかな。なんかパッとしたものが欲しいな。よし。なんなんここ。なんかいいもん。これ敵か。よいしょ。これ何？嘘つき。腐敗。あ？これ前手に入れたやつじゃん。全然欲しいものじゃねえな。なんだこれは。王騎士の決意。なんかこれ、コメントで見たぞ。これ強えぞ、みたいな。戦技、王騎士の決意。かつてエルデンの王に仕えた騎士たちの戦技。武器を眼前に掲げ、決意を誓い、次の一撃の攻撃力を大きく高める。うわ、これ、いいなぁ。これめっちゃよくね？ただ今何に装備させるかって話だよな。ない。何もない。なんか、もうこのガチンでいいんじゃねえかなって思っちゃってる。あれ？え？俺今どっから来た？あ、ここに繋がってったのか。え？あ、そうなんだ。はーん。で、こっちに行くと？あ、ちょ待って、俺マジで、俺方向音痴やね。どっから来たんだ。こう来て上登ったってことか。はー、なるほど。で、ここに戻ってきて、一通り見たんじゃないかな。ちょっとまた、なんかまだあるよって人がいたら、なんかコメントとかで教えてもらっていい？ちょっとそろそろね、別のところに行きたいんす。調べたんだよね、もう。事前にこの火山下にいるボスは見たんだけど、もう終わりっぽいね。なんかデブ倒して。んじゃあ次は、そうだ、この地下のところにもね、まだ俺行けてない奴がいるっぽいんだよ。まずそこ行くか、忘れないうちに。あ、そうだわ。ここまではね、ちょっと動画外で行ったんだよね。で、この先に、なんかボスがいるっぽいのよ。まあ、これはこのボスいる場所に関してはもう完全に攻略サイトで、ちょっとね、参考写真見せてもらうんですけど、なんかね、確かロジエールかな？なんか誰かの手紙でさ、なんかD の弟が、なんかその水道橋の奥にいるみたいなのって言ってたのって、だいぶ前のパートなんだけど、覚えてる人いるかな？それがね、この先にいるっぽいんよ。あ、こっちで合ってんのか？こっちからこう行ける？え、待って、危ない、お前。変なとこで降りんな。これで、シーフラの水道橋。ここまでは来たことないんだよね。あ？おい。おい、てめえ、俺のライバルじゃねえか、お前。ルツボだろ、てめえ。来いよ。てめえ、これ。お前はもう慣れてんだよ、こっち。落ちろ、お前。なあ。何それ。何それ。はい、よし。お前な、かっこいいんだよ。ただ、かっこいいだけなんだ、お前は。そんな強くないね。あ、プリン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 。あかんかん、お前めっちゃプリン。よし。おい、それは当たったことが一度もない。待って、プリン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 。はい。うまい。おいしい。もうそう、うますぎておいしいんだけど。これなんかくれる？その前のその、なんか火吹くやつくれ。お、立てど。これでも中盾か、多分。大盾や。うん。俺、大盾多分使わないんだよね。さあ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 。なんだあれ。あれなんだ？え、あれもルツボやん。え、だる。だる。超だりんだけど、なんでこんなルツボいんの？ただバレてなくね。いや、ただこいつらってさ、地名取れないよね。毎回後ろから攻撃してるけど。あ、ほら、もう毎回そうじゃんね。てめえ、おい。なんだよ。当たんねえよ。なんだお前、違う、おめえにやりたくない。もう最悪、変なやつに使っちゃった。最悪すぎる。よし、行くぜ。あれ、え、強っ、これ、マジで。飛んでくんだろ。お前が飛ぶ前に俺は使うぜ。ぶね。よいしょ。当たんね。やべ、スタミナがね。やべ、全然スタミナがね。変なこいつに殺されたくない。何それ。え？
そこに武器何でもありやん。ぶっ飛ばしてやろうぜ。うげー、どうして、おい、ビビリ散らかしクソ肩野郎が、おいな、まあ、リーチ長すぎん。で、お前今多分あの体力半分になってるからシュンってなってくんだろう。お前クソ弱いんや。てかこの武器強めっちゃ強い。へっ、そうだった、いっぱいいるんだった。なんな、めっちゃただのゾンビやん。おい来いよ。はい、はい、チュンチュン。あ、待って待って待って、ちょっと待って、知らんそれ。ねえ、だる、何何この、ねえ、俺がゲソゲソに痩せたみたいな時のやつ。ん、お、人やん。ちょっと待って、あ、これが弟。ちょっと邪魔だ、おい、まだ邪魔だ。これ、これ装備をブライブに、ブライブじゃねえや、あの D 君の弟に渡せるってこと。これ弟なんだよね。渡すよ。お前弟やろ。じゃ、誰や、ごめん、誰かわからんわ。D のこと言ってる。うちなる律。ダリア、なんだ、おい、なんだよ。え、渡したんじゃないの D の装備。もう D の装備なんていらねえからよ。あ、ない、ないよね、なくなった。は、お前殺すわ、これでいいの。なんだよ、お前めっちゃ血かぶってるじゃん、ごめんな。あ、なんかムカである。え、これでいいのかな、ちょっとわかんないんだよね結局。うん、これボスだな。あ、待って、呼べるじゃねえか。まず一回回復しとこう。よし、ティシー呼ぶか。ティシー呼ぼうぜ。来た、よし、行くぜティシー、お前の本領発揮してくれよ。よし、まあ、それ、いや、めっちゃ暗いやんそれ、マジ強っ、それ強すぎない。で、あー、まあこいつはそんなもんレベル自体 俺の方が高いだろうかな。危ねえ。はい、どこでしょう。こいつもパリできんのかな。まあできないか。あの、なんかコメントで書かれてたんだよね、なんか特大剣とかそういう両手持ちの時はダメですよみたいな風に書かれてたんだけどさ、それでもどれが大丈夫なのかがよくわからん。よし、え、俺一発も枯れてなくね、もう一体いる。どこどこ、いた、こいつがやばいんだろうね、すっげえ食らうじゃん、普通に強えな。で、いや、いい、ただ俺の TC ちゃんの方が何倍も強えんだよ。おら、やばい、なんか来る、これポイズン、おい、世の中じゃんポイズンじゃん。全然わかんねえ歌詞、全然わかってねはい、よいしょ、なんだ、大気段階、何だそれ、何それ何それ、当たってないなら全然意味ないよ。お前な、攻撃ってな、どんだけ派手でも当たんなきゃ意味ねえんだよな。お前分かって、ティッシー死んだ、ティッシー死んだった、危ない、どれ、おいおいおい、ティッシー、ティッシー、あの、まだレベル的にあれなのかな、オレグの方が多分ね、全然マシだと思うわ、あんなとこにいんのね。よし、オレグ、オレグ行こうぜ、お前は俺と対等ぐらい強いよもう頭で考えてねえからさ褒めようと思ってるけど下手すぎる。はい、よいしょ、いいよ、で、毒にならないように、いやーるな、てめえ、こいつらも強くね。まあでも名前的にあれか、あの、英雄の外号ガーゴイル両人剣って書いてるから、まあ、こいつの方が圧倒的に強いのかな。お前さ、自分の同胞をさ殺された後にされて、なんか堂々と出てくるのかっこ悪いぜ普通に。なあ、ちゃんと考えた方がいいよ。俺とオレグみたいにさ、最初から2人で戦っとけばさ、お前だって勝てる確率上がったのにさ、なんでお前そうやってなんか仲間が死んでからって堂々と出てくんのね。それなんか俺らが弱った後になんかちゃんと出てきて、はい、お前ら今日振りますみたいな感じで出てきたらさ、お前ただダセえ人間だぜ、俺めちゃくちゃ言ってるこいつのことなんで俺こいつにこんなディスってんだろう。いや、弱、おい、オレグ一目で、おい、ナイスオレグ、俺らもう両方ともな、二刀流だしな。ガイゴールの探検、ガイゴールの両人剣2つももらった。真空切り、え、古い英雄たちの失われた戦技、高く掲げた剣心に真空を生じさせ、それを刃として前方に放つ。で、回転切り、しょうがねえから一回だけ装備してやるよ、これが。よし、一回だけ使ってやろうじゃねえか。真空切り、かっこいいな。エルデンリング、あ、この追憶も説明見てないね。祝福なき忌み事として生まれ落ちてなおモーゴットは黄金樹の森人であろうとした。愛されたから愛したのではない、彼はただ愛したのだ。お前かっこいいな、それでずっと頑張ってきたんだね。
えライカード、永遠に生き喰らい成長し続ける。そのためにライカードは大蛇となった。我は知る冒涜の道の陶器険しさを、罪をとなって、あれメルマノケ。ライカードはなんかどういう設定かはいまいちまだよく分かってないけど、うん、シンプルにキモいあんま言わない方がいいかな。なんかあるくね、これなんかあるんじゃね。よく見ろがあるぞ。あ、どこに行くのこれ、どこに行くの。ちょっと一回スキップしていい、どこに着くん。もう分かんないんだけど、どこに行くのか。どこよ、ん、赤い、なんかちょっと赤くない。え、どここれ、これまた俺知らないところ。クワガタムシみたい。ない、え、てかこんな血ついてんだね、目のところに。なんで、そういう趣味、なんでわざわざ目のところにちょっと赤いのつけたの。その方かっこいいかなと思ったんかな。どこここ、何ここ、孤独感えぐ、すっごい孤独感すごい。深き根の底、全く来たことないとこ来た。え、待って、違うよ、俺今回ここ来たくない。何ここ、ん、なんなんなんここ。いやちょっとめ、ええ、何あれ、あれボス、あれこれ腐敗じゃね。あ、腐敗ってか化身。え、ちょっと待って、え、なんだこいつ普通にいんの。よいしょよいしょよいしょ、はい、どっこいしょ、倒したよ。これあれか、また弾くれるってこと。何くれんだお前は。お、武器か、特大武器、化身の義杖。エルデンリングが砕けた後、現れた化身たちは滅びゆく黄金寺の、子孫を守る意志であるという。え、これ専用戦技なの。ふわりと前方に跳躍し、重い資料を落とし、お、尻撃の中で最も威力が高い尻撃ってないよね、まず進行24、筋力30、装備できないか、使ってみて。何これ、ケツ技でしょ、ケツ技使ってみてよ。で、ここ何なの、ボスでもない化身が普通にいるって大体ヤバくない。博士面、あ、博士面ある、これはぜひとも。待って、ありじゃねえかよこれ、気持ち悪いって。ちょっとこれ、ちょっとやって、ちょっとキモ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 、あかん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 、ちょっとこれはまた今度にしましょう、今度に、今度にします。これ、なんですかここ。はいはいはい、戻ります。で、何手に入れても俺それすらも見れてなくて、怖くて。黄金の血、武器を地面に突き立てたと力を込め聖なる爆発とともに黄金の粒手を生じる。強攻撃で回転投げ払いにつなげられる。王の大槌、大槍と特大武器に使用できる。わあ、オーマイガー、エルデンリング。このサリアの隠し洞窟ってところ、あの本当に隠し洞窟だったんだけど、あの結構前かな、結構前に多分来て、あの攻略見てね、もう多分自力で絶対分かんなかったから、もう普通にこれ見てここまで来たことがあって、ただね、ここのボスとは戦ったことがね、こいつ勝った、なんだお前。そう、まずちょっとあのまたこのグレイオールの竜塚のボスちょっとちまちま戦ってきますね。俺倒してるやん、ちょっと待って、あの多分カットしたと思うんですけど、あの、え、あれ俺ここ行ったんだっけ。ちょっと待って、放たれる結晶ってやつを持ってたら俺多分来たことあるわ。あれ持ってなくない、放たれる結晶。あ持ってたごめんなさい、あのこれ動画にしたっけかな、俺マジ忘れちゃったんだけど、あのここのね、はい、ボス倒してましたね。で、あの今からグレイオールの竜塚おちょっとあのね、ここにいるやつら全部ぶっ殺そうかなと思うんですけど、まあ、出会ったことあるやつとか、あと全然大したことね、クソ弱いやつとかは、あの、編集で多分一瞬で終わらせるかもしれません。で、大したことあるやつは、カットしないで戦ってると思います。結構ね、マジでボス多いから、全部なんかこうね、ちゃんとやってると、動画時間がね、80時間になると思うんで、はい。まあ、そういう感じでお願いします。なんかいる。ゴーリーのボロや。
あ、めっちゃうまいだね。私はゴーリー、かつては賢者などと呼ばれておりました。あなた様ね、ぜひお願いがあるのです。おにゃんの赤い沼を越え、なお草原の遊び人様ね、もちろんタラとは申し上げません。私の願いを聞いてくださるのであれば、おじつまずを、そこに見えるサリアの町の秘密を聞いてやろう。大バカ見解を聞いていただけますか。実はあなた様に一人の娘を癒していただきたいのです。お、ミリセント、娘のメリセント、そこにもメリセントの目を抜けただけ、崖の上の強化で腐れの前に動かされ、狂ってるのです。お、あなた様、ムクカネのバリを見つけていただきましたか。お約束のサリアの町の秘密はこちらに認めておきました。どうぞお受け取りください。さあ、その針をよく見せてくださいます。いやはやよくできておりますな。生命の何たるかを知り、繊細で恐れを知らぬ、そんな名工の手になるものです。さて、少しだけ時間をいただけますかな。いかによくできた針でも折れたままでは役に立たんでしょう。直してくれんの。あ、これまた次来ればいいってこと。なんか変なやついたわ。いや、ボスのところ行こうと思ったら人いたわ。なんでこいついんの普通に。でバレるんだよ。はっ、このクマさんクソ強いんだけど、マジで。なんなんこいつ。こいつ、ここのボスでもねえのにクソ強いんだけど。あかんやろ、こいつ。ありえんぐらい強いって。はっ、こいつあかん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 。こいつえ、よし。なんでこのクマさんこんな強えの。やばいでしょ。よいしょ。ちょっと待って、やめて。ちょっと待って、あかんから、もう何もわからん。ちょっと待ってな、一回お家帰るから。ちょっとよし。ちょっとなんかこいつめっちゃ強いんだけど、マジで。よし、あ、やっと倒した。え、こいつ、え、まだ生きてんの。ちょ、早く殺せって。よし。ちょっと、なんなんマジで。クソ強えって。は、ちょっと一回も戻っていい。なんか こいつボスじゃねえから。ここで来た瞬間にこのクマさんいるんだよ。え、これ、うん、あの、え、これ生き返ってないよね。生き返ってるわけないよね。死ね。おら、ごめん、ちょ、くそ、バカか、お前、本当に。死にますって、また。ねえ、頭おかしいんか、お前、本当に。こっちか。え、なんなん、このエクストリームキショキショクマさん。こっちだ。関わんなきゃいいんだよ、普通に。あ、ボス臭い。オレグ呼ぶよ。よし、行くよ、オレグ。二人で戦おうよ。そしてこれを飲むんだ。行くよ、オレグ、オレグ、オレグ、レッツゴー。こいつ強いんか。え、弱っ。オレグ、俺もうここでミケラのリングしてていいか。お前強くね、マジで。よし、いけ。うえナイッセ。なにこれ、プラ2、炎カット率をとても大きく高める。まあ、使わないですけどね。エルデンリング、次がね、ここっぽいんだけど、これね、一回来たことあるんだよね。途中で登って落ちて死んだことがあって、実は。いや、これだるいんよ。よし。まあ、もう一回行ってみるか。うん、ほら、もうこういう風に死ぬのよね。あっぶねえ、生きてる。ああ、ここまで来れた。で、名前がね、ケイリットの真珠島って書いてるから、まああれだよね、ダイルーンのとこではあるんだよね。帰りたいよ。まあ、ここにボスいるっぽいんよ。あれ、あ、ここ扉やん。ここボスじゃないの、多分。ちなみに一回レベル上げてきましたね。で、知力に上げて。ボスだろ。あ、違うのか。あ、これはもう、そういうこと。これはもう来ちゃって、下とかに降りればボスがいるってことなんかな。まあ一応この、ね、ここにすぐ来れるように、まあ祝福はやっといて。いや、わかんない、この上にいるかもな。来いよ、ぶちのめしてやる。ちなみにあの右手に今回あのね、
超過にしてきたんで、ちょっと一回月影じゃなくてこの二連切りでちょっとボスと戦いたいからこっちにしてきたんだけど、こっちにいる？ここから見る空ってさぞかし綺麗なんだろうなと思ったら割と黄ばんでる。ボスとかいないよね。大丈夫だな。よし来たぜ。これで力を得ろ。これは何？ケイリットのラダーンのやつでしょ。ラダーンのやつはどんな感じなんだろう。 HP、FP、スタミナ、連成で上級してるベースか。ラダーンはレナラとラダゴンのこの一人である。彼らはラダゴンが女王マリカの王輩となった時、外衣としてデミゴットとなった。うん、その大ルーンは燃えている。赤い腐敗。その侵食に、するために。そのマレニアってやつのあれでってことだよね、確か。あれ、ここ祝福ないの？え、ちょっと下降りてみるね。多分下にボスいるんじゃないの？もう殺すわ、速攻で。この先罠がある。ふん、そんなん聞かないね。遠距離戦？この先、おとり？なんだお前。ん？おとりって何？あいつ。わかってんだよ、お前らの考えてることなんてこれ。行って。よいしょ。硬くね？よし。痛い、ちょっと待って。やめて。ちょ、は？え、俺、ここまで来て、このよくわからん兵士に殺されるの？おい。俺はもうただの剣士じゃねえんだぜ。このイカれた武器を持ってんだよ。お前そこにいるもんな。あ？バカたるが、お前になんか殺されてなんかないね。攻撃力ありえんぐらい高いんだけど。この兵士何レベルないやねん。お前全然ひるまんし。何こいつ。は？めっちゃ殺されてる。え、汗びとはまだか。間違ってサイン溜まりやっちゃった。なんだよ。こちらから開かない？え？は？こっから降りてってこと？なんそれ？え、近っ。あそこ届くかな？はい。お、届く、え？ふえええ奇跡が起きたんだけど、ここから降りたらさすがに死ぬよね。多分。え、確実に死ぬくない？え？こっから行ける？ちょっと。大丈夫だよね、ルーン大丈夫だよね。ダメだよね。何ここ、どういくん。あ、なんかある。悪いなザゴども、お前らの相手を知る暇は正直ないから、このままさって降りさせてもらうぜ。オッケー、うまくいけた。んで、ちょっと待てよ、これもしかしてクズ。お前ついてくるんかい。ちょっと待って、これ回収して、回収、早く回収して。バカかよお前、ありえんぐらいから。やべ、あ、待って、あ、いや、地下やば、深すぎん。こいつらが降りてくる前にさっさと行っちゃおう。はい、で、崩れる。ん？おお、なんだよ、食らわないやんこれ。なんで？で、このまま次の下に降りてってことだよね。どんどん崩れてくんかな。なにこれ、ルーンか。ルーンで次どっから行きゃいいの。あそこ？はい。うんま、うんま。あ、ここだよ。ありがとう。で、こう行って、下、そこに降りるのかな、多分。よし。ちょ、これむずくね、マジで。で、そこに降りて、うわ、これ一回でも死んで、なんだ、お前もう、これどうやって、あいつも、ここから出られなくなった口のやつやん。いや、だるー。うわ、ちょっと待って、ちょっと武器、やっぱりこっちにしよう。マジで。なんなん、マジで。こいつら普通に強えんだって。よいしょ。倒せ、さっさと。バカかよー。おい、何してんの。死ねよ、マジで。ちょっと待って。俺今回ここでめっちゃ死ぬぞ。いやでもここから一回月影しても落ちなかったよね。で、この次ちょっとずれてここだな。バカなのね。ちょっと死んでくんないマジで本気で。ちょ、もう一回もう一回。よし、オッケー。なんか言った。俺死んだかと思ってた、多分。普通に。で、これで降りれるってこと？あ、来た。上行くん？下行くんじゃなくて？上行くの？なんで？知らん。なんで？
なんで上君？あ、でもこれ近道、扉開けれるようになるってこと？ねえ、なんかあの扉開かなかったじゃん。そこが開くようになってちょっと簡単にできるようになるってことなんかな？あ、やっぱそうだわ。まずここは開けれるようになった。で、今これ敵全員下に降りてるから誰もいないんだよね。え、これあいつらどこにいんの？あいつらもう戻ってこれないもんな。どんまい、どんまいだなお前ら。なんか投げてえな。これなんか作れる？あ、待って、俺持ってない？火炎壺とか持ってるやん。ちょっとこれ使おうぜ。あいつらぶん投げよう。え、一人勝手に死んでねえ。どこ行った？あいつだけ気づいてないな。もういいや。あいつ多分倒せないから、あの角度的に。倒そうと思ったのに勝手に死んでったわ。なんでこんな血だまり。きっしょ。きしょいて。きしょいの。お前、くそ、お前火力高くね？ちょっとやばくね？ここちょっとレベル高くね？ちょっと待って。バカか、お前。普通に硬えし、強えし、やばいやろ、ここ。いいね。ただ月影でゴリ押しできちゃうんですよね。ありがとうございました。ん、ちげえじゃん。なんかあるぞ。何これ。ルーンの子ですか。ありがとうございました。で次は、ん、これやっぱこういうところから下に降りてくってことだよね。あれ、ここ、そっか、あー、やっぱこれ、うん、あのエレベーターみたいなの使わずにってことなんじゃないかな。で、下に降りていくみたいな。さっきのショートカットできるようになって、間違った、やばい。さ、もう、本当に腹立つ。ね、ね、ね、もうあそこにいるの本当うざいんだけど。こっちか、やっぱり。こう行って、そこから降りるのか。多分そうじゃない？ここだって書いてくれてんじゃない？この人が。下をご商覧あれ。あ、で、これでまた崩れるのか？これ。そ。え？あ、これは死なないんだ。ふーん。で、これで？あー。やっとや。祝福ある。もう、本当に、なんなん、ここ。俺このゲームで一番しんどいの落下死なんだけど、マジで。やっとや。やっとこれだ。今までで一番落下死したかも。この下はさすがにないよね。で、ここでボス戦じゃない？強敵か。いいだろう。来い。お前かい。お前かい。お前はもう、月影でゴリ押しやね。毎回。な、これで必ず致命取れるね。で、これでお前死ぬね。はい、お疲れ様でした。よし、こいつ必ずさらかなきゃいけないんだな。よし、まずこれで飲む。飲んどいて、どうしようかな。ティッシュ呼ぶか。ティッシュ呼ぼう。よし、これで入って、間違って、間違って、早く入って。よしよし。で、ティッシュ呼ぶ。ん、神肌の使徒。こいつはあのデブとはまた違うってことか。うーん、そういう系か。はいはいはい。あ、でもこいつ1対1でも大丈夫だったかも。あ、でも硬い。ティッシー大丈夫？ちょっと俺、何それ？お前、ダイソンかよ。ダイソンの扇風機か。ダイソンの扇風機、歯ついてねえよ。何言ってんだ俺。よし、あ、ミスった。なんだ、ん、当たってないぞ。え、なんかえげつねえダメージ量だ。なるほどの。ん？ティッシー、君は下がっていなさい。僕がこいつと終わらせて。一発やっぱり意味ねえのか。二回やらなきゃいけないの？やべ、死んでしまう！危ねえ。でも一回パリ成功してるから、もう一回やろう。もう一回やればいける。ティッシー、下がってろ。やべ、それやめて。はい、ここで通常攻撃。来るぞ、なんか第二段階が。来る来る来る。よし。俺は。なんだ？何？勃起した？チッチになった。チッチ伸びたよ。おい、なんだお前。もう、え？神肌ってなんなん？いや、それやばい。このパリーとかするタイミングじゃねえかもな。よし、待って、俺ちょっと、あの、ちょっとティッシー俺一回しろっかな。だって武器変えよ。これを超ガにして二連切りを使いたいのよ俺。よし、行くぜ。
二連切りだ。シュンシュンパシンシュンシュンドシュン。やべかっこいい。あいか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 。お前扇風機やめろ。ちょティッシュちょっと下がって。ティッシュちょっと消えて消えて。はい。遅かった。一足遅かった。一足遅かった。ティッシュありがとう。ちょっとごめんティッシュ。すげえもらった。うわ。しゃあ。やったー。で宝箱まである。大盤振る舞いですね。まあ、服だけだもんね。ちょっと待って、服見るか。神肌の使徒フード。神狩りの黒煙を操る人たちはかつて運命の死に仕えていたという。しかし、黒危険のマリケスに敗れ、それを封印されてしまった。黒危険のマリケス、それ倒したっけ？なんか聞いたことあるような気するんだけど、これ開けよう。さあさあさあ、これは？伝説の剣じゃね？これ。色。かつて神肌の人たちを率い、マリケスに敗れた。ガンの女王の聖剣、人たちの操る黒煙はこの剣によりもたらされた。うわ、専用戦技だ。女王の黒煙、剣士に神狩りの黒煙を燃やし切り払う戦技、追加入力で追撃につなげられる。また黒煙はしばらくの間 HP を切り強そう。特大剣だ。しかも俺使えねえわ。進行20、割とすぐ使えそうだけど、これで進行まで上げるってなるともうやばいな。ただ進行上げれるアイテムとかなかったっけ。ないっすね。そんなん、ないっすね。あ、あるわ。あるけど、その分筋力とか技量とかが下がっちゃうんだね。まあ、20。1上げれば、まあ、こっち装備し直せばその武器は使えるようになると。いいなぁ。使いてぇなぁ。もうほんといろんな武器使いてんだけどさ、使えねえんだよ。もう普通に使えるようにしてほしいわ。で、ここもクリアしたでしょ？で、あとは、あ、ここか？あ、ここかも。ここに鈴玉狩りが出てきて、で、多分この、何やっけ、グレイオールの竜図か、終わりかも。で、ここで休んでもさ、来てくれんのかな？近い夜まで休もっか。いや、鈴玉狩りちょっとかばんだよな。なんで？鈴玉狩り強いのよ、普通に。え？いや、これ、多分、ここでやってもダメだったりしそうだな。違くね？なんかもうちょっとここら辺歩いとけば。いや、ワンちゃんいんのよ。え、どこから、あ、ここか。さあちょっと俺二連切り使いたい。はい、シュン、トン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 。強くね？なんか全部当てれば。やべ、うん、ぶっか強。ちょっとルーンめっちゃあったから一回レベル上げてきたんだけど、ここの鈴玉狩り強くね？ちょ、もう一回いくよ。来るんでしょ。もうこれは普通に月影で戦うわ。よし、来いよ。んで、やばい、ちょ、もう威力が高い。スンで、やばい、ここ、よし。一回やってもダメか。シールドなんだそれ。回復しとこう。んで、多分飛ばしてくるやつ、オブの、なんで、よし、シールドのやつ、やばい。いや、それあるのね。ちょっともう回復しとこう。うん、当たるけど、しょうがないしょうがないしょうがない。いいのよ、全然。このね、家の壁とか利用しよう。よいしょ。威力がバカですやん。いや、強いけど、俺割とうまく戦えてなかった？あ、また。待って、もう一回夜にしなきゃ。なんなんだよ、これ。二回夜にしなきゃいけないの？なんか雰囲気違うもんね。いやー、まあでも勝てると思う。ちょっともう一回ね、月影よりも、二連切れの方が与えてたから、飲んじゃおう。飲んどいて、やろうで。もう雨降るんだな、こいつできた時。よしよし。トントントン。トンまでやって、よいしょ。うん。で、それは、ここ。で、よし、回復しといて、ここ。いや、まんじゃ、べっかんまっかんちょんめんけんめん、ブンブンブンブーン。何それ？まず、これ、で、これ血液ないば使っといて、でからの、これ飲む。よし、行こうぜ。来るぞ。クソかよ。雨降ってんじゃん。雨降ってんじゃんね。なんでだよ、おい、来いよ。なんで来ねえんだよ。今準備万端にしといたのに。来てくれよ。これ来るか。雨とか関係ねえのか、ぶっちゃけ。あれ、ついたままやん。あれ、これプラスじゃね、これプラスじゃね。ちょっと来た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 、行くぞ。トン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 
飛んで多分通常攻撃を、そこだね、でよいしょ、でバッシュだね、でそれも来るんでしょ、これジャンプ切りしよう、よし、でもう一回来るけど、いやそれ余計よね、マジで次は勝てる、見ててくれ、はい、ここ、はい、ここで、いや、よし、オッケー、一回攻撃しとこう、で、シールドのやつ、ドーンってくる、ジャンプ切り、これ、待て、そこ、うん、いや、これ避けるのちょっと苦手です、私ね、なんでそんな剣なんて飛ばせるようになってんのね、本当にあなたなんか体中にいっぱい有刺鉄線みたいなの巻いて、一生それも鎧取れなくなっちゃってるじゃん、息臭い。次こそ、行くぜ。これは勝った、あ、待って、あれ飲むの忘れてた、やばい、どうしよう、ここ、よし、間違えた、よし、で、それよし、かゆく、いやそれ飛ばしていくんだよね、まだいいの、やばい、ちょっと待てよ、引かんな、回復させろ、よっぶね、いや、ちょっと、こいつなんかあのほぼ遠距離マンって思った方がいいんかな、勝つ未来が見えるね、見ててくれみんな、まずこうだ、でここ、はいはい、くよし、いいよ、でシールドのやつ、あれ何もやってこない、よし、来た、これ来てるぞ、これ来てんじゃね、マジでもう半分でしょ、ドン、あ、なんだそれ、何それ、でも俺それ飲んでるから食らわないんですわ、オッケーでしたわ、よかったです、さあこれ飲んどいて、よいしょ、危ねえ、それ飛ばしていくんでしょ、やってこないの、またそれかよ、あっぶね、よし、シールドのやつでバシコンで、よし、オッケー、2度目、いけるで、いけるマジでいける、一回通常攻撃、やばい、それか、またそれね、でジャンプ攻撃、危ない、よし、いや、死ね、よし、ちょっと霊薬の効果変えてきた、あの何け、相手のあれを崩す、あれをあれにした、よし、はい、で、いやこれミスるな、ここよいしょ、これで2度目、そこよくやった、よし、でそれね、で回復しとく、それ飛ばして、それあ1回でも当たったら絶対死ぬじゃないですか、何なんですかその剣、あのマジで5万ルーンあげるんでそれ打ってくれません、はい、でここ、いやむず、ここ、なんで当たったの、やばい、これ本当にもう来るぞ、そこまで、あ、ここの距離だとさすがに当たんないか、だったらもうめちゃめちゃ逃げようぜ、いやだるしね、マジでお前、来るぞ、うん、しゃ、もうマジこいつってなんなんマジで、なあ本当になんでそんな重装備みたいに来て、そんなバカみたいなタックルできんだよ、お前頭悪いんか、はい、でまずここでミスるな、ミスった、もうミスったやん、よし、いやーだーる、いやー、あ、あー、で、うそ、届きすぎ、もう俺は怒ったぞ、お前をこれで絶対に殺す、見ててくれみんな、ここ、はいはい、でそれだな、え、なんで当たんのねえ、それもう絶対なんかお前ずるいことしてるって、絶対に、いやもうロックオンできないんだけど、なんかわかんないけど、あ、もう終わったやん、こんなん、ここ当たるんかい、なんだお前マジで、なあ意外にしろよ、ほんそれで、それ死ねえお前、何回やんねん、なあお前それ届きすぎ、マジでいっちゃん最強やん、そんなねえ、なあやばいってお前、本当にくたばっちまいマジで、ええ、2度目、あ、そうなん、よし、やばい、こいつ信じられないほど嫌い、お前がそんなクソ遠距離戦法で行くんだったらな、俺にだって考えがあんだよ、
よし、まずこれで、それそれそ、うん、まあいいまあいいまあいい、いいよいいよ、全然いい。たい、もう、キモい、マジで本当にくたばってほしい、マジで。で、伸ばす伸ばす、あ、もう遠すぎ、マジ、ま、マジなんなん。よし、いいよいいよ、よし、来て来て来て、いけいけいけ、やれやれ、これこれこれ、結局これ、いや、だるい、くそ、いやもう、もう本当に生き地獄を食らわしたい。待って俺、あれ待って俺、ルーン回収してなくね、やばくね、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ルーン回収させて、マジで。録音して、録音しろっつってんだよ。いくよ。ここまで来るけど、さすがに届かない。それも届かないよね。はいはい、よし、よしよし。いけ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 、やれやれ、思いっきりぶん投げろこれ。よし、おめ、おめ、てめ、おい。当たるんかいそれ、どんだけ当たんのお前それ。よし、いよいよいよい、くぅ、怖すぎる。よし、それめっちゃ届くんだよね。よし、回復して、いいよいいよいいよ、ギリギリまでこれ使うぞ。よいしょ、よし、うぅ、うぅ、んで、あい、あい、よし、もう一回行くぜ、あい、し、うぅ、よし、来いよてめえ、ぶち殺してやるわ。オッケー、よし、よし、んで、あい、あ、やばい、それ、本当にやばいやつ。よし、回復して、いいよ、あと半分。はい、よし、来た、来てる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 、マジ来てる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 、これ飲もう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 飲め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 、早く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 飲め。よし、行くぞ行くぞ行くぞ、間違えた、パリしてるやんけ俺。行くよ、はい、はいはいはい、ぶん投げろぶん投げろ、よし、当たってなくない、あ、なに、はい、でもう一回来る、当たるのそれ、もう本当に超遠距離マンやんあいつ。俺もマジそんな使うからね、どこに飛ばしてんお前、もう、うん、うん、いやもうやばいやばい、いやもうう、わ、今の今のうまくない、でそれだろ、一回攻撃、いっしゃー、正々堂々ぶっ殺してやるマジで。俺もうあのグランサックスの雷とかも使わねえ、もうこれだけで倒すわ。よし来いよ、ここ、はいはい、で、いや、ミスった、くそ、んで、待てよ、一回ジャンプ切りで、それやってくる、じゃジャンプ切り、よし、いいよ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 、オッケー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 、んで、次どうしよう、もう一回通常攻撃挟む、いや、ミスった、いや、ミスる、危ない、はい、よし、正面向いてぶっ刺す、よし、でもうちょいで半分でしょ、ため攻撃使え、よし、オッケー、もう一回できる、いいよ、いいんじゃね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 、でため、これ2度目ドスン回復、いやーマジで本当に回復する暇がないんですわ、もう一回来る、もう一回来るよ、もう一回来る、よし回復、怖え、心臓バカバカしてる、でもう一回行くんだよな、いやこれ全部要件の至難の技すぎない、回復しよう、回復しといて、うん、ぶん投げるぶん投げる、はい、いやミスった、はい、ちょっと待てよ、それ回復、ぶん投げるぶん投げでしょ、はいはい、やばい、よし一回回復しとこう、こう、いやもうマジで、はあ、もうちょいだよマジで、ほんともうちょい、ただちょっとのミスも許されないんで、やばい、よし、うまい、超うまい、しかも出血もついた、これはでけえ、これは超でけえ、でため攻撃、それで、バシューン、これやばい、超うまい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 、やばいよやばい、マジでうまい、今ここでドスン、ここ、はいはい、ここ待って、やばい、覚醒してる来てる、でも調子乗っちゃいけないよ、ここここここ、はいはい、ここ
こう。しし、こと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 。俺はこんなやつじゃ喜ばない。ただミケラのリングはしておくぜ。全然喜べないね、こんなやつ程度じゃ。ただのクソザコだったぜ。手の触れが止まんねえや。何、扇の重力石。いや、鈴玉とか欲しいんだけどな。なんだよこれ、よくわかんないやついらねえよ。てめえボケ、レベル上げましょうか。まあ、知力に上げましょうね。はい、知力振って、で、あのね、あのラニーのあの武器ね、使ってみたいんですけども、まだ使えないですよね。うん、30何でしたっけ。どれでした、あ、どれでしたっけ、これですね。38ですよね。クソが、まだ使えないの、クソが。あ、待って、ちょっと今攻略サイト見てきたんですけど、これでグレイオールはもう終わりだから、次がアルター高原らへんかな。うん、アルター高原でどこなんか、ここらへんかな。ここらへんのやつらもちょっとぶち倒してこようかなと。はい、次ね。あ、コリンとかいたな。ちょっと待ってよ、まずバレエのやつもやりたいんだけど、まずボスから先にぶっ倒してくるね。エルデンリング、へっちぇーちぇー、戻ってきたぜ。これそろそろなんか進んでんじゃないの。よ、お待ちしておりましたぞ、あなた様。修復は終わりました。この針は腐れ病を抑えるでしょう。お、あなた様、これをあの娘ミリセントに渡してあげてくれませんか。もちろんそれなりの礼はいたします。いいよ、全然やってあげるよ。ミリセントはオッケーオッケーオッケー。うん、無知な虫どもに、おう、あまりなことだと思われますが、あの娘に何の咎もないというのに。うん、そう、そうですね。不思議に思いですか。なぜ私があの娘をここまで気にかけるのか。ミリセントは私が拾い上げたのですよ。まだほんの幼い赤子の頃、エアオニアの沼でね。あれは私の愛しい娘の一人なのです。とか言ってさ、なんかいいやつに見えるけど実はみたいなのあるじゃん、結構。もっとも腐れ病は記憶を壊しますからな。私のことなどもう覚えてもいないでしょうが。しかしオイルとは人をおせっかにするものですな。ほっほっほ。いや、多分いいやつかな。わかったわかった。オッケーオッケーオッケー。今行ってきてやるよ。で、ここに戻ってきたら、この人が死んでたら、いや、ありそうだな。なんか普通にありそうじゃね。ミリセントちゃん、持ってきたよ。気持ちいい。すぐに私から離れた方が良い。いや、今渡すよ。このムクガネの針を。その針を刺せというのか。赤い腐敗を抑えるために。君は一体、ヒーローだよ。気持ち悪い。いや、わかった、うん、このままただ腐っていくよりは君を信じよう。そうだ、やるんだ、ちゃんと。少し目を閉じてくれないか。わかった、こっち見とくね。脱いじゃう。え、ん、ちょっと待って、安定のハーハーはあかんね。いたしろに聞こえるわ。おう、存外すんなりと刺さるものだな。うん、だがこれはこんなにも、うん、片手ないんか、よく見れば。ああ、ほんマジないやん。え、何、話しかける、なんかすげえ光ってるよ。ん、これでいいのかい。これまたね、ね、なんかすればいいんじゃん。もう一回じゃあこの何っけ、このおっさんのとこ行って。おっさん死んでそうじゃね。さすがにないかな。おっちゃんいるかい。あ、いるわ、生きてるよね。あなた様、ありがとうございました。あの針をミリセントに渡していただけたのですね。ああ、これであの娘も旅立つことができるでしょう。自分の運命に正しく向き合うことができるのです。重ね重ね、ありがとうございました。お礼としてあなた様にお教えいたしましょう。永遠の末裔サリア、その失われた魔術を。おう、いや、金ねえのよ。ミリセントのこと、あれは母にて優れた戦士の強い。いかんせん、セギワンの実、そして何より幼すぎますから。はあ、え、位牌になったりはしないよね。いや、位牌になれミリセント。俺がお前を使ってやる。強化もいっぱいしてあげるぞ。おお、取ってる。あれ、なんかすごい美人さんじゃね。お、勇ましい。ただ片腕がないんだよね、かわいそうに。君を待っていた。もう俺の妻になれ。あの時はすまなかった、気を失ってしまいレースすらもできなかった。うん、ああ、君の言う通りだったよ。
あの針を体に入れてから赤い腐敗はうごめかなくなった。よかったじゃん。悪夢を見ることもなくなったし、まだ信じられぬことだが、しっかりと動くこともできる。いや君すごいよ普通に。あの何週間かずっとここにいてよね、飯も食わずに。多分君はすごい強いと思う。君には感謝のしようもない。では俺の妻になる。これはせめてもの礼だ。どうか取っておいてくれ。キスをしよう。僕とキスをしてくれないか。お、義手剣士の伝承。あれ職業、私は旅に出ようと思う。うん、いいよ。あの針を体に入れてからおぼろげに思い出してきたんだ、自分の宿命を。ああ、それもすべて君のおかげだ。私はミリセント、いつかどこかでまた会おう。死ぬなよ。おう、なんだよ。その前に一回だけチューさせてくれよ。チュー、これ以上近づけない。ちょっと待って、技量を高めるのか。今俺が技量40だけど、このアイテムを装備したらどんくらい増えるんだい。筋力のやつもあるんだよね。筋力5上がるってことは、あ、5上がるのか。普通にいいね。普通にいいアイテムもらったわ。でこのゴーリーはあの魔術をね教えてくれるやつで、でグレイオールは全部やったから、あとどこへ行けばいいんだ。エルデンリング、ん、ムービーあんの。え、がっつりカットしようと思ってた。あ、これラニからもらったあれか。え、何、ごめん、もう全然カットするつもりだったんだよね、ここ来て。何、そもそもこのアイテムがないと ここ来れなかったんかな。おお、何が何だかわからん。外すこともできんだね。いや、なんかもう攻略見てきたんだよ。なんか他の NPC がどこにいるのかわかんないから、ちょっと攻略がっつり見てきたんだけど、この地下、まずここじゃないんだよね。ここじゃないんだけど、ついでにここ来てみようかなと思って来たらこんなことになってました。え、なんで手いんの？なんか待ち構えてんだけど。何あれ。これどうすりゃいいんだろう。いや、ゴリゴリ手いっぺいいんだけど。だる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 。なんなんこいつら。え？え？何あれ。ん？あいつ落ちない？落ちろよ。何やってんの？落ちてくんねえかな。この先遠距離戦が有効だ。いや、まあ、そうだろうけど。ちょっと待って、ちょっと待って。お、バカかお前。え、これ降りれるのか。降りれるっぽいね。いや、さすがにそこから当たんないやろ。バカかお前。まあ、FP の無駄だぞ。ねえ。え、なにこいつ、ボスかよ。ボスてか、ちょっと強くない普通に。あぶね。よし。あ、出血。オッケーオッケー。で、2連切り。よし。消えんの？ちょっと待って。だる、こっからいけねえかな。これどんどん近づいてきてね。いや、あいつが魔法打ってくるとき。あ、やった。どうした。なんだよ。クソ弱いやんけ。冷静。え、睡眠発狂の蓄積を経験する。足を止めずに使用できる。カーリアの騎士は決して乱れない。いや、乱れるとかそんなんどうでもいいよ。普通に死んでるやんけ。わけがわからん。え、ガイド？ん、これどこに繋がんのこれ。あ、だこれが、え、またムービー？何？これ何関係なの？うわ、めっちゃ行き？あ、やっぱそうだよね、あの塔。なんか、背中かっこいいんだけどな。正面クソキモいんだよね。キモ。馬は、あ、乗れる。待って、祝福がある。まず馬で行ってみますか。この大ルーンね、ちょっとできるやつはちょっと全部やりたいんだよね。俺順番確実に間違ってんだよね。何これ。あ、これ銀色。あ、違う、遺跡石。いっちゃん最初のゴドリックのやつをねえ、一番最後に。あれ、お前神肌じゃん。よいしょ。いや、こいつ強いのよ普通に。よし、どこに飛ばして。真後ろで使うと変なことになっちゃうな。
で、それあれでしょ、ぐるぐるでしょ、車みたいなやつ、それどうやって避けんの。ちょっと、お前、ちょっと待って、お前はまってるって、お前の肌に、お前の肌で動け。おい、ずるくない？ずるいよお前、落ちろお前そのまま。なんだお前。いや、普通プレイヤーがはめたりするでしょ、なんでコンピューターに俺はめられなきゃいけないの。おかしくない？思いっきりはめられたよ、あのデブ肌で。お腹立つあいつ、もう古来のやり使いまくろ。別にこれボス扱いじゃないでしょ。まあ足速えな以外に。いや、それぐるぐるか、ぐるぐるだな。おしおしおし、いいよ。まだ終わらないの？まだやるん？まだやるん？まだやるん？なんだお前。やれ、よし。あ、もうめんどくせえ。四角すぐ遅かった、よかった。あ、神肌の騎士、これ俺持ってなかった？あれ違うかも。これブックブクのやつ。え、滑らかな皮膚を縫い合わせたローブ。うん、腹毛の祈祷を強化する。おお、あれ強化できんの？これどんくらいなんの？神肌の騎士で、さっきのやつがこれか。神肌の騎士のローブ。だんだんそれっぽい生物に見えてきた。いいね、俺だんだん進化してきたね。最初かっこよかったのにな。今これだぜ。よし、来たぞ。あ？え？ん？誰だお前。死の呪魂、星見少女の伝承、大ルーンとかじゃねえんだ。何これ。あ、ラニのやつよ。月の王女ラニの捨てた肉体に、あ、え、これラニの肉体。何こんな焦げてんの。恋人の予感。いや、恋人の予感食べるこれ。美味しいんじゃね。ねえ、中はいい感じにミディアムレアなんじゃねえの。とんでもなく言ってたの俺。あ、知力を高める、これはちょっと俺普通に欲しかった。知力が5上がんのね、やっぱり。で、ラニの武器って知力何歩必要なんだっけ。星の、あ、これか、暗月か。38だもんね。だから、あと2上げれば、だよね、使えるようにはなるんだ、あの装備をすれば。よっしゃ、じゃあちょっともうついでにここも行くか。これだって橋途切れてね。でもちょっと行ってみる。これはあれでしょ、なんかでかいやつらが装備当たってるから、そいつらもうなんかね、あの時はね強いと思ってたのこいつらが。今もうカスでしょ。よっしゃ、まず一人目で弓持ってるやつ出てきて狙われるけど、でもこいつらの攻撃ね、そんなにね痛くないんよ。もうここのやつらもレベル低いから。よし、このグランサックスの雷でそんなに食らうわけでもない。ただこいつら範囲がとにかく広い。で、すり抜けてきた。あいつプロだな、お前プロの旧兵だな。で、どっこいしょってされるけど、ちょっと待って、あの回復一応しとこう。望遠鏡じゃない、望遠鏡じゃない。え、なんで倒れたのこの人。なんでなんでなんか分かんないけど死ね。いつの間に、早くやれ、撃たれて帰れ、早く。お前な、いや、こいつの攻撃が当たってるってこと？お前、同胞殺すなよ。俺、こいつの攻撃、避けるぜ。見てて。はい。ちょっと待って、俺、これの説明見てないな。月の王女ラニの捨てた肉体に刻まれた呪魂。ムカデ傷の血管とも呼ばれる。死の呪魂がよくわからないんだけど。呪魂は、デミゴと最初の死に刻まれ、円環をなすはずである。だが、デミゴと最初の死者は二人あり、呪魂は二つの欠陥となった。ラニは肉体だけの最初の死者であり、故に死王子は魂だけの最初の死者なのだ。あの、待って、わからない。小学生でもわかる？説明してくれ。とにかく、二人死んで、なんか最初に死んだのがラニで、みたいな。そうっすね。はい。むず。マジむず。で、これで、ゴドリックの力を手に入れられたと。やっとや。恩恵により全ての能力値を上昇させる。おお、その大ルーンは要の輪とも呼ばれ、エルデンリングの中心に位置していた。エルデンの王、ゴッドフレイとその子孫たち、王国の一族は最初のデミゴッドであったのだ。はい。らしいっすよ、皆さん。わかりました？
僕はよくわかってません。エルデンリング、そういえばね、このセレンって人とイベントあったんだよ。後で少し話をさせてくれ。すまないが、お前に願いがあるんだ。ルーサとの手がかり。ルーサとしては学院を追われた後故郷に向かったと聞いている。ケイリトの野の東にあるサリアの町にな。それに先ほど渡した奇跡剣を持っていたのもサリアの魔術師だった。あの町の近辺に幽閉されてると考えるのが妥当だろうな。ルーサットって誰ですかね。サリアはいやもう割とほぼほぼ攻略終わってるはずなんだけど、ん？で、なんか願いがあるの？ちょっと待って、魔術でなんか強そうなやつある？まあいっか、多分あんま使わないだろう願い。今お前の前でこうして喋ってる私は幻だ。私の体は別のところにある。学院の制約によりそこを動くことはできない。あ、そうなの？狭間の南端すすり泣きの半島に私の体はある。おお。霊教が歩く平原の先、マリカ教会を下った廃墟に囚われてる。我が弟子よ、そこまで来てはくれないか。お前に託したいものがあるんだ。はい、こいつ何なんだ結局。なんか攻撃できんのかな。ちょ、一回死を覚悟して行ってみていい？攻撃できる？え、違うんだよね。なんだ？何こいつ。ガチ金玉やん。いや金玉ってかガチキンキンやん。何？あのね、それめっちゃ場所間違ってたっぽいんだけど、ここっぽいね。で、なんかすごい音聞こえね。何の音？ここっぽいね、多分。ここに開けて、ここにセレンが囚われいる。本当にいた。よし、お、奇襲のつぶて。よっ。我が弟子よ、よく来てくれたな。ほら見ろよ、俺の腹に矢刺さってるぞ。制約のせいで手間をかけさせた。お前に託したいものがあるんだ。受け取ってくれ、私の剣奇跡を。いや、お前その状態でどうやって渡すんだよ。星が落ちた時、我が運命もまた動き出した。私は殺されるかもしれぬ。その前にお前に託したかったるで。私自身よ。え、お前違反になる、もしかして。受け取るか。ん、どこを触ろうとしてんだ。すごく光ってる。うわありがとう。やった、なんかもらったぜ。セレンの元気石、これで。すいません。違います。あのめっちゃ攻撃当たると思わなかったんすよ、マジで。え、このタイミングであれじゃね、あの何やっけ、食材のあれ。マジかよ。マジで攻撃当たるなんて思わなかったんだって。ちょっと待って、一回早く、ちょっと一回マップエリア目別させて。よう、亀さん、ちょっと俺食材しに来たわ。はい、使います。もうなんだよマジで。よし、俺の罪許されたわ。しょうもねえことで変なことになっちゃった。セレンさん、え、あれジジイル。あ、てかセレン死んでるし。え、じいさんどうした。おう、お主か。祭りの勇者と意外なところで会うものだ。まさかセレンの関係者か。だがいずれにしろこの女は死んだ。あ、はいはい、もう忘れることだ。この女は塊の魔女、源流思想にしたり、数え切れぬ魔術師をその手にかけた。この人か、ヤルカリ。は、あの、あ、そうなんですね。あの、助けてくれば、あの、助け、ちょっと、抜け殻のようだった。セレンの本質はまだどこかに生き残っていて、全然頭に入んねえって。セレンの本質。あ、そう、お前さ、お前なんなん、まありえんぐらい邪魔なんだけど。見ろよ、矢の刺さってる量。バカかよ。あったあれだ、多分あれだ。邪魔だ。ここから降りても大丈夫だよね。よし、多分ここだな。だ、見えてたよねずっと。ただこれなんやねんと思いながら全スルーしてたんだけど。邪魔だな。なんだお前は。
今さら相手にすらならんわ。これで鍵で開くってことなんか。あ、来た。で、ここにそのルーサットがい、これし生きてんのこれ。話しかける。あよく生きてたな。俺ここに閉じ込められたら普通に死ぬわ。滅びの流星、伝説じゃね。伝説の魔術の一つだって。対象に向かって飛ぶ12の黒い暗い流星を放つ。足を止めずに使用することができ、試し用で強化される。え、これ俺使える？うん、使えません。ちょっと待って、そもそもこれなんなん。魔術師セレンの体内にあった奇跡、魔術師セレンの体内にあった奇跡、中は生体化し結果の類が見て取れる。うん、元奇跡とは魔術師の魂である。その古い体が死した後に相性のいい新しい体に移植すれば魔術師は再び蘇る。え、我が弟子よ、おぞましいと思うか。うん、めちゃめちゃおぞましいやろ。エルデンリング、ここら辺じゃね。あ、やっぱそうや、あったやん。んで、ここに、あ、敵じゃねえの。え、ん、敵じゃないの。攻撃すらできねえ。なんかめっちゃいるけど。あ、これ全死んでんのか。ん？ん？どの時の顔で、セルブスの傀儡、触れるべからず。セルブス？死んだよね。セルブスの傀儡って、ここにいる？あ、これが全部傀儡ってこと？ネフェリちゃんみたいな感じってこと？んで、え、これもそうなのか。え、で、何？これセレンと何が関係すんだ？ここか？あ、来た。いたー！これがセレン、本当の？あ、原石を移植する。で、生き返るってこと？よ。そんなスッて生き返るんだ。我が弟子よ、随分と久しい気がするな。いや、そんなに久しくないぞ。ありがとう。お前のおかげでまた新しい体を得ることができた。これは良い体だよ。若く、健康で、元気世紀にもよく馴染む。あの顔見して。それに、今や忌々しい制約も失われた。やっと学院に戻ることができるよ。カーリアの奥義を廃し、原理を復興するためにな。こいつ生き返らせてよかったんかな。あのじいちゃんが、あっ！え？やっと学院に戻ることができるよ。ネフェリちゃん、ネフェリちゃんだよね。嘘だろ、おい。ここに、じゃあ本当あの、ギデオンとかもできたってこと？え？授業？新しい体の例もある。せっかくだ。少し、少々厳しくやるとしよう。なんか新しいの。おー、いらないっすね。魔力属性の攻撃力。あ、まあ、これだけは買っときますか、じゃあ。あとはね、何が強いのかわからないんですよ。もういいのかな？ネフェリちゃん、ちゃんとこういうとこに。うわぁ、あの、制約を飲んで？で、あれってどういう効果なの？なんか、ここに連れてこられるみたいな。いや、わかんねえ。わかんねえけど、まあ、ここにセレンがいたのはわかったんで。うん、まあ、一旦、戻ります？ちょっと待って。また攻略をがっつり見てきました。なんかね、学院の大書庫のところで、え？戦闘があるっぽいんだよね。え？どういうこと？どこで？なんか呼べるらしいんよ。セレンさん。びっくりした。セレンさんをね。合ってんのかな？今できんの？それ。なんかこの扉の入り口付近にあるっぽいんだよね。あ、これか？魔術師セレンの敵対者として召喚されますか？え？ちょっと待って。こっちは、味方としてってこと？これどっちがいいんだ？これはもう俺がっつり攻略見るからね。いや、ちょっとこれは、攻略見たんだけど、どっちに行けばいいのか、アイテムとかを考えるんだったら、多分セレンの方がいいのかな？ただ、このジェーレンの方にすれば、ストーリーってか、なんかその、ラニ的にジェーレンの方が、いいのかな。これちょっと一旦後回りしようかな。これちょっと次回まで、ちょっと保留です、保留。めちゃめちゃに忘れてたわ。ここに来た理由も、この近くにあの、アレキサンダーが、まだ埋まってるっぽいんだよ。そのために来たのに完全に忘れてたわ。
あれいねえじゃん。あれ戦士万歳。あれここにいるっぽいんだけど。いねえ。もう手遅れだったりする。一回大祝福戻ろう。で、ライカードの、追憶のなんか装備というか武器というかなんかまだ見たことないからわかんないけど、それがめちゃめちゃに強いらしいよ。よ、あんたよく戻ったね。わかってるさね。黄金獣がお主を拒絶したのだろう。指様が止まってしまわれた。起こるべきでないことが起き、迷われ、大いなる意志と交信してるのじゃ。交信が終われば、指様はまたお主たちに言葉を、指の導きをもたらす。長袖は数千、数万の日が経った先になるだろう。私はいいさ。だがあんたたちはとても待てやしないだろう。さて、どうしたものだろうね。お、焼きたい。あんた、それは人の身には決して許されぬことじゃ。黄金城役は現所の滞在、まして死のルーンの力を求めるとは。死のルーンとはすなわち運命の死。黄金の律の始まりに取り除かれ封じられた影、それを再び解き放つなど、指様は、いや、大いなる意志が決して許さないじゃろう。何？だが今はこれ来ていい。今は指様は止まり、我らには大いなる意志に触れる術もない。世界と生命は壊れ、指様すら知らぬ起こるべきでないことが起こっている。どうして滞在が滞在のままであると言えようか。だからあんた、やっておしまいよ。いいんかい。自分が正しいと思うことをやればいいさね。役方法聞く？だ、種火を探すんだよ。黄金城薬費は狭間の最も高い場所、巨人の大釜にくすぶっている、いぶっているけれど、それを燃やすには特別な種火が必要なのだね。火の現象を宿すもの、その煮えだけが大釜の火で黄金城を焼くんだよ。そして死のルーンへの導きとなるのじゃ。そうなんですね。ありがとうございました。じゃあ次は、モーゴットと、あ、これがモーゴットで、これライカードか。冒涜の聖剣、略奪の炎。彼の喰らった無数の人々、英雄たちの亡骸が剣心の表面でうねうねと埋めてる。こんなん使いたくないんだけど。それでは今や血を同じくした家族であり、敵を倒した時 HP を回復する。強くね？こんな特殊能力あんの？で、専用戦技が略奪の炎で、聖剣を掲げ、冒涜の炎を燃やし、激しく前方に放つ戦技。その炎は HP を奪う。めっちゃ HP 好きやん。で、ライカードの音量。あ、これは魔術だったりすんのかな？使ってみたいけど。で、もうゴッドのあの武器使えるんだ。異様に変色した歪み刃の剣。意味をもうゴッドの獲物。その刃は、彼が忌避し封じ込めた呪われた血の変容した様である。で、受血の斬撃。構えから一気に踏み込み、切り下ろす戦技。その血の剣線は、一瞬遅れて炎の爆発を伴う。また追加入力で追撃につなげる。強そう。で、水子。黄金樹の王家に呪われて生まれた赤子の像。FP を所持して追いすがる多くの呪霊を放つ。王家の忌み赤子は角を切られることはない。その代わり誰にも知られず、地下に捨てられ永遠に幽閉される。そしてひっそりと供養の像が作られる。こっちかな。いや、ちょっと待って。落ち着け。まずこれ絶対剣だろ。剣の方が絶対、剣だな。これ絶対こっちだな。ちょっと待って。これがすごい強いって書かれてたんだけど。これは、俺装備できんのか？できないっすね。進行か、今度。今度進行か。いや、使いてんだけどな。進行21、5も上げなきゃいけねえの？これ。これも、こっちにしよっかな。よし。で、防具買おっかな。ラダーの槍。ラダーになりたい。金はどんどん使っちゃおう。ラダーの頭は買っとこう。で、全部揃ったらもうラダーに一回なりたい。で、次残ってんのが、今行けそうなのって、まあ、ボスじゃなくて、あ、バレーだ。バレー行くか、そろそろ。エルデンリング。おい、バレーボール。久々だな、お前。よ。お渡しした指、ぜひ試してみてください。きっと気に入っていただけると思いますよ。ん？あ、もうこれ使えってこと？どれもらったんだっけ？これ？嫌なんだけど。嫌だよ。
俺やだよ。ちょ、行ってみる？え、遠方近辺？え、これ調べた方がいいかな。あれ、メリナと話すがあるぞ。なんで？よ、タネビなら大丈夫。私が用意するから。あ、あのババが言ったやつ。だからあなたは向かってほしい、遥か雲の上、雪深い巨人たちの山稜に。うん、分かっている。私はあなたを滞在に誘っているけれど、その先が望む道ならば、私はそれを行きたい。あなたはどう？いや、お前がやりたいことを全部やるよ。ちょっと手つながして。手つなご、ね、俺今気持ち悪いけど手つなごうよ。よしよし、俺の手触れて。ほら、あったかい。メリナの手本当に柔らかくて、女の子の手してる、ちゃんと。てかさどうやっていくの？もう一回調べてきたんですけど、これね、あのただれた血指ってやつ使わなくても、どこら辺だ？なんかね、ここら辺にあのあるんだって、また敵と戦うところが。そこで、これこっからいけるか？あ、なんかいけそうじゃね？で、呼んで、そいつと戦って倒すと、それだけでも進めるっぽいから、ちょっとそうします。うん、なんかあの、いけない。やり方わかんない。ん？ここか？こう下に降りて、ボスやん。ちょっとあの、よくわからん。ありえんぐらいよくわからんけど、ちょっと入ろっか。入って。待て、ちょっと待って、これ一回隠し、隠し、あ、やべえ、そっか、俺あれだわ、血の貴族。ちょっと待って、ちょっと、あの、違う、俺がやろうとしてることと全然違うことが始まってる。はい、よいしょ、倒したわ。一発こんな簡単に倒せる？二連切り強っ。んで、ここ開けて、いや、違う、やりたいこと全然違うから、本当に。まあまあ、ちょっと嬉しいけどね。これ何？血のヘリケー血のヘリケー王朝剣技。これ専用戦技あんの？華麗に攻撃を回避し、敵と距離を取る戦技。強攻撃で一気に前進する月につなげられ、さらなる強攻撃で、だから俺使えねえんで。おい、もうめちゃめちゃ名前とか説明で、うわ、使ってみてってなるけど、右上にバツって書いてるし、で俺も使いたくないし、まだ使ってない。あっ、あった、これか、多分これだ。よし、でちょっとワンちゃん邪魔だから、まず殺しちゃうか。ここで、そうだ、獣の爪マグナス、こいつと戦えばいいっぽいんだよね。ちょっと殺そう。これそんな強くねえって。よし、来たぞ。あー、なんか走ってきてるぞ。早く早く、武器変えろって。もう近づいてきちゃったやんけ。よし、行くぞ。よし、やれる。よいしょ、いいよ。あいつめっちゃ吹っ飛んだな。雑魚か、おれ。てめえ避けんのかい。当たんないよ、俺の攻撃は。当たるけどね、避けるんかい。いった、ちょっと待って、やめろ。すっごいスタミナないやんけ。来いよ。あ、おめえ二連切りじゃ。ションション、プシュンションションション、プシュン、かっこいい。あっ、ダメージ量が半端ない。あっ、ぶねえ、あぶねえよお前。はい、スンスン、シュンシュンシュン、んどん。は、よし、やるで、もう一回。おい、てめえ、おい、おれ、うせ、おれ、うすのるが、てめえ、これ。うし、うちなるリッツ、これ手に入ったんです。はい、実はここよね。かっこよくねえよ。よし、戻ってきたわ。グレートスターズ、藻色の胆石ももらったぜ。あ、これ使える。出血もついてるし、我慢ね。あ、大槌打撃武器欲しかったんだよね、普通に。なんか硬い敵とかにさ、あの打撃だったら全然通りますよみたいな感じで書かれてたんで、ちょっとあのね、でそれにあの大騎士の決意とかつければさ、もう最強じゃね。よし、やってきたぜ。ああ、私のあなた、よく来てくれました。贈り物は気に入っていただけたようですね。ああ、私の思った通りでした。あなたにはとても、違うお似合いです。あなたを我々の正式な一員としてお迎えしたい。血の君主、モーグ様と共に、新しい王朝を築く騎士として、モーグ様には力と意志と愛があります。答えは決まっていますよね。私のあなた、いつからお前の俺になったんだよ。なあ。なるよ。ええ、そうでしょうとも。それではこれをお持ちください。何？血の君主の系譜。これは最後の試し。
その布を巫女の血で染めてきてください。本来は自らの巫女を殺し二本指の導きとの決別を示す儀式なのですが、いないんだよね俺。あのメリナは違うんでしょ。まああなたは巫女なし、誰の巫女の血でも構いませんよ。え、いやだから どこでこれガツリ攻略見る。よし攻略見てきました。はい、攻略見てきたんですけど、ここでワープできるっぽいね。え、あ、魔石剣使うんだここで。俺魔石剣2つ持ってるね確か。よし、なんかこれね、あの普通の石剣じゃなくて魔石剣なんか後ろから来てる。え、これでこの魔石剣って他にも使ったりするのかな。ん、何ここ、おえなにここなにここ、ええ、この世の終焉みたいなとこ来たよ。はなにここ、でええ、これ降りれるわけでもないんだよね。ちょっと待って待って待って、ここからどうやって移動すんの。みんな俺いつも攻略見てるって言ってるけど2ミリしか見てないって言ってんじゃん。それの弊害のせいで俺ちょっとやらかしたかもしんない。マジでガチでやらかしたかも。あのなんかここね、この魔石剣でこれめっちゃあるんだよこれ。これのどれかなんだけど、それまだ攻略見てないから分かんないんだけど他にもいけるところが、いや俺魔石剣あと1個しかなかったんだよ。しかも見たら俺やらかしたかもしんない。てかやらかした、さっきのとこじゃないかも。祝福あるっぽいんだよね。しかもあったじゃん。魔石剣ってどっかに落ちてねえかなやらかしたかもマジで。ここっぽいんだけど、これ2個必要だよね絶対。あれ、あ、使えるよ。よかったよかった、こっちっぽいね。いやーほんと2ミリしか見ない、攻略サイト2ミリしか見ない男だからさ俺ね。あの他のネタバレ見ないようにマジで頑張ってんだよ。ここか？え？王を待つ礼拝堂？あれ？ここってさ、いっちゃん最初じゃね？ん？ここ？え？これ絶対さ、一番最初の、あれじゃない？貴公子じゃない？え？これパリーできそうじゃね？ちょ、お前、これしかも強くなくない？多分。いった。あ、ちょっと強。え？お前やるやん。どんな攻撃してくるっけ。ああはい、あ待って、強い、普通に強くね。よしちょっとこれ飲もう、飲んで、よし行くぜ、来いよ。よし間違えた、危ね、二連切りだ。あ、めっちゃ強い二連切り。よし一瞬や、一瞬で。私これ多分さ、おお、偽勢の直剣と盾、これ多分あそこでいっちゃん最初戦うじゃんこいつと。倒せるには倒せんだろうね。黄金の剣技、2つの剣を交差させ聖属性の攻撃力を付与する戦技、効果中強攻撃が2等の連撃となる、強そう。いいなぁ、使いてぇなぁ。でもどうせ使えねえんだろうな。使えないでしょ、だって知ってるよ。どこ、どれどれどれ、これが使える、やったー。でもこれ強いんかな、よくわかんねえや。まあ先進む。うわ懐かしいわ。えでもこれ行けるとこってあとある？ここからさらにワープしてどっかに行けるんかな。ねえ、この先強敵がある、これ一番最初の場所でしょ。そうだよね、俺ここで落ちたもんね、サンゼルなくなったもんねこれで。ええ、なんかあんので、これがエルデの王におなりください、たとえ導きが壊れていても。これが本来俺の巫女さんだったってことなのかな、死んじゃってみたいな。うん、俺ここにいたもんね。ん？ここにいたんだよね。え、何ここ？え、え？で何ここで？ここで何？どっかまだ行けたりすんのか？あ、ちげえや。この人を使うんだ。あ、そうだ、ほんとだ。巫女の地で染める。来た。で、またバレエのところ戻って？ってことか。はぁー。エルデンリング。おい、ババ。やってきたぞ。あー、私のあなた、最後の試しを終えたのですね。これであなたは我々の正式な一員、血の君シモーグ様と共に新しい王朝を築く騎士です。さあ指を出してください。指、
永遠の証として血を宿すのです、あなた自身に。満たせばいいの？ま、切んなよてめえ、円弧詰めるみてえな感じでよ。お前神肌の、やめて。何する、何する気だ？あ、まあ情けない、しっかり我慢してください。え、これでいいのか？血の指、その痛みを忘れないでくださいね。それはモーグ様、そして我々との絆の証なのですから。ツヤのある悲鳴でしたよ、私のあなた。切り殺して。ああ、そうでした、あなたにはこれを渡しておきます。お、純血騎士勲章、ありがとう。それは新しい王朝モーグウィンの勲章、モーグ様の、モーグ様に謁見のかなう特別な勲章です。私のあなたに特別な計らいというわけですよ。ただ今はまだそれを使うことは許されません。来るべきモーグウィン王朝の開演、その後に謁見はかなうでしょう。今はまだモーグ様は神と共に絵にいる。なんて読むんこれ。もう少しの時が必要でしょう。いけないの？ああ、待ち遠しいですね。あなたもきっと愛とともに重く取り立てられますよ。ねえ、私のあなた、これでまたエリア移動してここに来れば、もう行けたりするんじゃねえの？モーグとの謁見が叶うが、今はまだその時ではない。ああ、これね。うん。使用できんじゃん。え？いけんじゃん。いけるやん。え？え？モーグウィン王朝だって。また来たことね。モーグウィン王朝ってここ？ケイリ、ん？ケイリットの下？なの？祝福ない？ちょっと祝福、祝福ねえかな？なんかめっちゃ相手もしてね？ちょっと待って。敵いる？え、いる？待って、これアリじゃないよね？あ、ちげえわ。なんかいっぺんアイテムがある。ちょ、なんだちょ、お、いや、攻撃力化け物、これボスじゃねえの？これボスじゃねえの？なんなのあれ。お前らあれ戦いやいな、めっちゃビーム出てね、勝手に死んでくんねえかな。ちょ待って、俺の方にビームくれやろ。よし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 、なんかそいつめっちゃ食らってね。ちょ、なんその攻撃、こいつらやばくね？当てれる？は、勝手？は？ちょっと待って、やばいやろ。何この赤いやつら、これ白金人じゃないの？え、勝手？ちょっとここやばいぞ。ここレベルが違えぞ。なんじゃここ、あかんやろ。祝福くれや、マジで。もう絶対もう博士団9とか書いてるやん、そんなん絶対良くない？え、ここは、え、もう、馬乗れないの？え？あ、地図！しょ！城だと思うだろ？祝福くれって、今どうでもいいの？今そんな祝福くれ？あ、あった！よかった！え、なんかここの敵マジやばくない？なんなんここ？ちょっと、なんなんですかね、ここは。ああ、で、ここが、モーグウィン王朝なんちゃら。でも、ここはまだ入れないんじゃないの？その時ではないって書いてたよね。なんかめちゃくちゃバレエみたいなやついる。いや、やば、数、何この数、やめて。なんか出血めっちゃ増えたんだけど、ちょ、なんこの量。ちょっと待って、あのデッドライジングみたいになってるって。デッドライジングねえ、こんくらいゾンビ出れくるぞ。デッドライジングってやばいやろ、この量。こっちでいいの？うっそじゃん。ちょっとあかん、どけな、出血のなんちゃら多すぎ。こんなどう戦え言うの、やばいでしょ。で、ここなんかいるの？ここちょっと着きましたよ。何ん、心が折れそうだ。ちょっと待て、強敵、え、んボス、ちょっと待って、攻略見てない。攻略見して。なになになに、こんにちは。
話しかける。ちょ待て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 本当違うんすよ。違うんすマジで本当に違うんすよ。違うじゃないですかどう考えても。ちょもうこの投げナイフの威力半端ねえんだけど。ちょっと一回外出るんで勘弁してもらえます。ちょやばいもう剣見えてる剣見えてる剣が見えてる剣見えてるから本当に。ちょいや殺してやる。いや勝てえ。ちょやばマジなんでこんな勝てんのこいつら。ここやばいでしょ絶対やばいでしょ。なんなんもう何ここ。今乗れねえ。めっちゃいっぱいいるんだけど。この先ぼえん。ここいかんって。ちょあの俺はあのまあこういうところのボスとはまだ戦いたくないのよ。違う。こっからどこに行くのよ。今攻略見てきました。またあっぶねー。あっちじゃないっぽいわ。こっち行ってここら辺に行くとあの戦闘が起こるらしいです。はい。でそれをやれるといいらしいんですけど、道中がやべえのよ。何ここ。道中でこんなありえんぐらいやばいやつらいっぱい出てくるの。やばすぎるでしょ。これ取ってあ、探石 7? 探石の 7? ちょっと待って。え、どこまで行くんのこいつら。やばいあのここちょっとレベル違うよね確実に。これ何レベルの時に来るの。あこのザコの攻撃力が異常だもん。絶対に英雄のルーがこんな普通に置いたんだぜ。やばすぎるでしょ。めっちゃアイテム取れ。探石8アイテムめっちゃいいんだけど。ちょやばここ。こっちここら辺で来るんじゃないのか。降りたぞほら。来るぞこれ来るぞ。何このこれに当たったらやばいでしょ。ここら辺で来るんじゃないのか。名もなき100面来た。んどこ痛いおらちょこいつね強いぞ。ちょっと回復。いやもうこの攻撃方法でわかるやん。こいつバレーやん。ちょっと待って、避けろ。出血やべえんだよこいつ。おめえ久々だなマジで。お前とこうやって戦うのマジで本当パート1ぶりやん。行って、しかも別次元のな。このあのデータじゃねえからよ。もうよしいいぞ当てろ。よしこれちゃんとひるむじゃん。攻撃力が高すぎる。避けろ。よしいいぞパリーしてけど通常攻撃で。よしやばい来る。なんでお前そんな避けんだよ。よしいいぞちゃんと減らして。よし避ける。よしはいやばい。それかそれなんなんその技やばい。よしえお前なんなんその攻撃力。あやべえ使うぜ倒せ。しゃうねえ死ねえ。死の木仮面が点発しました。はいでいいんか。え終わり。ちなみに皆さん、さっきの戦いをあと2回しなきゃいけないらしいです。待って、ちょっと武器ここめっちゃいいアイテムあるから、こいつも多分相当いいもんくれるだろう。ちょっとお前さすげんだお前は。ねもうちょっとここやだよ。すぐ降りて2連切りでやれ。よしで変なザコが来る前に倒せ。よしでこれ取って。来てる早く。よし危ねえ。よしで何次どこ。こいつらめっちゃいるんだけど。こいつらクソ強えぞ。やべえぞここマジでやべえぞ。シックヘケンあやべちょなバカみたいな死に方したんだけど。馬乗って乗ったその全身で落ちたんだけど。
そんなことある。ちょっと、あれ？あれ？俺の？あれ？俺のルームは？あれ？俺のルームどこ？あ、なんであんなとこにあんの？なんでちょっと全然違うところにあんの？焦ったー。やめてくれよ。2万7000だって、ね、少ない金額じゃないんだからよ。もういっぺいいアイテムがあるぞ、マジで。英雄のルーム4とかがもう普通に落ちてる。ここは絶対今来るべきとこじゃないだろう。んで、マップ見れないから、ちょっと適当に散策しとけば。え？シューズ！ここで降りたってことは来るだろ、ここから。シェー！何あれ？え？あ、来た！あそこか。よし、来いよ。こぼれたら買おうぜ。来いよ、来いよ、ほら。はい、トントントちょっと待て、ちょっと待て、もうなんかおまけみたいの来た。ちょ、それはない、それはない、それはないわ、マジで。ほんとないよ、それ。それはないって。なんで、ちょ、だ、な、仲間呼べねえし。よし、よし、はいはい、もう最悪。何これ、マジでひどくない、これ。これはひどいよ。ちょ、鬼ごっこじゃねえんだから。ちょっと待って、やばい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 、バカ。ちょっと犬が来なさそうなところで戦おうよ。ここにいるからさ、ほら、来いよ。ここら辺で来るんだろ。来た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 。ちょ、よし、これ使え、これ使え。はい、ドン。で、当たんないな。ちょっと待って、本当にお前のその攻撃全部ずるいと思うんだ、俺。よし。よいしょ。いやー、うざい。よし。にゃんだ、お前、これ。おい、早くさせろ。よし、行くぞ。よし。んで、避ける。これ飲む。よし。んで、ほら、ほら。はい、もっと近づいてこい。バレうぜー。バレマジうぜー、ほんとに。ちょ、出てきた瞬間飲むぞ。飲む。もう FP 無限のやつにしてきたから、もう月影だ、月影。月影にしよう。めっちゃ簡単。月影強ー。久しく月影使ってなかったから、やばい。よしよしよし、まあ、スタミナ回復して、スタミナ回復しよう。そ、やめろ、お前そんな使わせねえぞ、お前。いやー、もうほんとこの出血のこの虫みたいなやつやべえわ。よし、なんか食らってるぞあいつ。よし、あー、月影強マジつで、これ、こういうのがもう一回あるんでしょ。いやー、もうやだよ、俺戦いたくないんだけど。あ、降りた、ここだ。どこら辺だ、どこら辺で来んだ。ちょっと待って、これ、待って、ちょ、この FP のやつ飲んどいて、そこか、そこから来んのね。まあ、月影で、バカか、お前。よし、よし、いいぞ、もう月影ご利用戦法だから、結局、これが一番強い。よし、で、ねえ、スタミナがない。よしよしよし、これで終わりか。え、これこんな強いやつ刺したの下、バレー装備だ。でもこれバレーじゃないんだよ。え一回帰ろう、普通に。え、これでいいのかな、どうなの、あと。あ、で、さっき俺が行ったここ、なんか今人いなかったねえ、今人いてよ。で、トラ、あ、いたね、そういえば。でね、いた、これだ。バレーだ。バレーと戦うんだ。行くか。マジで俺パート1で戦って殺したやつと、このタイミングで戦うの？え？あ、そっか、俺こういう見た目だったわ。ん？どこにいんの、バレー。バレーを倒してくださいって言ってるけど、バレーどこにいんの？ちょ、暗い。よし。で、そっか、回復5つしかねえから。どこ？バレー。なんで俺お前と戦ってるのかも正直わかんねえけど。まあ、ここにまだ来るべきじゃない、来たる時じゃないって言ってたのに来てるのがダメってことなのかな。バレーどこ？バレーなんかめっちゃ超強化されたりする？ん？この先召喚、こっちか。ありがとうよ。ブワーンって出てきた瞬間に。え？こっちはないじゃん。どこだよ。いた！よし。バレー本当の戦いだな。
王朝の騎士たるものが忠告も聞かずこのような、やっぱここに本当は来ちゃダメだったんだな。まだでも俺は来たぜ。お前を殺したくてしょうがなかったんだよ実はな。なっぽけガスが、お前武器変わってんじゃん。どうした、なんでそんな武器変わってんの。あの時の武器の強かったぞお前。よし、お出血前入っちゃった、入っちゃったよ。あれお前本家の方弱くね。えその武器くれ、変な虫みたいな出すやつ。しゃあ、内なる律、ありがとうバレー。しゃあこれでいいの、やったぜ。俺がこのゲームで一番嫌いな人間殺してやったわやったー。で、で何ん、なんかいる。お、ボレーじゃん。モグ様、モグ様、今こそお約束の力を私めに。バレーは存分に尽くしました。どうかモグ様、モグ様、どうしてお答えくださいませんか。やっぱお前もそういうやつなんだよ、慕われてねえんだよお前は。慕ってても、くたばれ。モグ王朝に愛をあれ。お前は誰からも愛されてなさそうだな。グフありがとうよ、お前の武器はもらう。バレエの花束だ、排泄物しか最低まあいいややってやろうかなえ、なんでこんなこいつ嫌われてんの。俺は割と冗談っぽく言ってんだけどガチで嫌われてねえか。へたり込みやれやれ、漏らせ漏らせ、ここでブルルルよっしゃいっぱい出た。これでまあバレエのイベントは終わりなのか。これ血なの、打撃で出血あって、血の徴収、血の君主の分け与える力、血明戦技の一つ、回転から一気に念撃の突きを繰り出し、攻撃から相手から血とともに HP を奪う。あのなんかハエみたいなやつはそもそも祈祷みたいなやつか、そういうので使ってたってこと。うん、ここもうやべえって。まバレエのイベントも終わったし、あとはまあセレンのやつはまた次回にするわけでしょ。ちょっと今できるのってあとどれだ、あともう忘れちゃったんだけど、ちょっともうこっからもうボス討伐編始めていいっすか。うん、ボス討伐ずっとしたいんだよね。アルター高原行こう。エルデンリング、え、なんでこいついんの。ちょっと待った、やばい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 、あかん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 、こんなところにいたボスだ。なんなんここ、こいついんのかよ。アステールだっけ、なんでいんの普通にね語彙力どうなってんの入ります。よし、まず普通に回復しとくか。ええこいつら弱、俺一人で十分や。この花さマジクソ弱くない。こうなんか結構何回かこの花ボスレス戦ったことあるんだけど、マジで弱いよ本当に。何これ乱撃、あれ俺これ持ってね、あれ俺これなんか持ってる気がする。うんうんうん、三つ子。はい、続いて毎度おなじみ夜の騎兵さんですね。うん、こいつはもうマジでマブダチ。はい、クソ弱い。お、成立共有。黄金律原理主義の騎士たちの戦技、自らと死の味方に生属性を付与する。特に死に生きる者たちに効果が高い。だな、死に生きる者たちってな。なんだ獣の瞳が震えてるって。ん、あ、待って、まずあいつ殺すか。そうだわ、こいついたわ。よし、倒した。で、こいつ倒せば多分あの死の根もらえるんじゃないの。死の根もらえばあの、なんかグライブだっけ、あいつに渡せるし。ディビアの呼び声、なにこれ、ちょっと待って、これは魔術か。知力で進行も必要だというわけですね。はい、ありがとうございました。で、確かここら辺になかったっけ、下降りるところあった。ここ行ってねえんだよな。なんか下にめちゃめちゃ気持ち悪いやつらいっぱいいたから俺ビビって行けなかったんだよね。ここここここ何なんだ、ここはなんかいっぺいいるけど、あ、弱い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 、オレグいるし余裕でしょう。ん、
真珠竜医のタリスマン、物理以外のカット率を大きく高める。これ強いっすか？これ強いんすかね？物理以外のカット率って強いっすよね、多分。で、ここだ。ここ行ってねえんだ。ウィンダムの地下壕。ここだよな。よし、ここはなんだ？全然わかんねえぞ。出た。出たよ。もう毎回やん、お前。お前、毎回ちょっと強くなって帰ってくるような。何それ。当たんないよ、壁があるならね。オレグ頑張れ。弱い。一瞬や。マジクソ一瞬や。あ、スズラン積み。めっちゃいいやん。めっちゃいいもんもらった。え？何こいつ。え？知らん。知らん知らん知らん。なんか知らん。マジで知らん。はっ、ちょっと待った。え、なにこいつ、こんなんで出てくんの。よいしょ、当たってねえし。ちょっと武器変えよう。よし。あー、でもまあ勝てなくはない。あー、でも強い、多分ちゃんと強いやつがなんか急に出てきたぞ。よし、グランサックスのこの雷くらい、そんな食らわない。なんだこいつは。ちょっと待って、交流でしょ。しかも交流ってクシャルダオラかい。テオテスカトルかい。え？え？これも起源の？そういうのずるくない？なんかすげえいっぱい手に入る。ここでもここやばいんだよ。あ、ボスだ。これかっこよくね。猛禽の黒羽、自らを死の猛禽にギスためのおジグであり、ジャンプ攻撃が強化される。ただなんか減ったりはしないのかな。ちょっといいね。でボスだ。体力大丈夫かな。大丈夫だね。でここのボスはなんかすげえ弱そうな史実しかがれる。うん。お、なんだお前、なんだこの骸骨。ちょ待って。弱この骸骨何。あ、家族の首？家族の首？その首は妻と二人の子に似せて作られてる。ああ。専用戦技、家族の幽霊。なんか使いたくねえわ、こんな。誰が好んでこんな武器使うんだよ。お、久々じゃん。これ風浪か？風浪じゃねえか？黄金一族の風浪だって。言ったろうかい。え？ああ。石鹸か。何個使うんだろう。1個か2個。ん？ 2個使ってんのかな。もう分かんねえや。行きましょうか。よし。なんだ、黄金一族の風浪ってデミゴットってことじゃないの。ちょっとパリーできるように持っとくか。あ、お前か。え、ゴッドフレ。ちょっと待って、ゴドフロア。ん？待って、ゴドリックか。ゴドリックにそっくりじゃね？うざいけど、まあ、多分、勝てそう。いやー、ゴドリックが死ぬほど強いと思った時期あったな、多分。ね。ほんと普通に強かったと思うけど。あー、出た、それね。それだ。オッケー。覚えてるぞ、ちゃんと。はい、はい。よいしょ、よいしょ。うん、ちょっと待って。強っ。うん。俺はな、強え雷の武器持ってんだよねー。危ねえ。この距離から撃ちます。そして俺も食らいます。よし。あとジャンプ斬りをもう一回やるぐらいで、いや、古来の槍で倒してやるよ。おりゃ、え、お、よく倒させてよ。なあ、お前それやめろ。ちょっと2回目ね。でその距離は当たんないから、はい、これで終わった。よし、ちょっと普通に手こずったかも。なんでこいつまずここにいんのよ。ゴドフロアって何、兄弟、そういう設定あったっけ。おい、これ伝説のあるじゃん。伝説のタリスマン、魔術祈祷宣言の試しよう。曲
あ、そっか、祈祷書めっちゃあるんだ。はい、もう全部あげます、全部あげますんで、はい、受け取ってください。はい、で、もうやってくださいね。金貨免許会えてません。おそらくはもっと黄金寺の近くにいらっしゃるのでしょう。私にとっては険しい道ですが、諦めるつもりもありません。うん、これ前言ってたよね、この金貨免許鉄がどっかにいるんでしょう。黄金の尻劇、え、おいおい来たぞ、おい、いいもんがいいもん手に入って、ここボスいねえのか。あ、こいつボスなのか。あ、こいつ、あ、弱っ、よいしょ、全然大したことなかった、うんこだったわ。いや、それよりも尻劇手に入ったのめっちゃ嬉しいんだけど、これは。ちなみにね、レオノーラってやつ出てきて、そいつ倒したらこの両人剣手に入ったんだよね。まあ、使えねえんだけど、血人乱舞絶対強い。で、二連、ん？二連切りで、尻撃でしょ。これあたりなんかにつけよう。一時的に HP の最大値高めて、すべての耐性を高め、すべての状態値を回復する。これ強いな。エルデンリング、気持ち悪い。なんなんここ、変なとこ来ちゃったわ。ちょっと早く出よう気持ち悪い、なんか寒気する。ん、これ敵じゃねえ、なんだこいつ。ん、ん、何こいつ、ん待って、もしかしてお前、金仮面鏡か？どういうチンコしてんだ？これ、そうなんじゃねえか？で、なんかコリンだっけ？あいつに話しかければ。ってことか。あ、書いてる、金仮面鏡って。こんなとこにいたんかい。うわ、もうちょいで俺70時間やってる。いやー、みんな、クソ眠い。いやー、もう5時間ぐらいやってるわ。行きましょう。さあ、二人か。二人はもう決まってるやん。でね、ちょっとちなみに TC ちゃん最強にしてきたわ。よし、行こうぜ。TC ちゃんと二人なら無敵だぜ。あれ、お前、それ。てか TC ちゃんどんだけ強いんだろう。よし、まず、ちょっと待て。もうパリーとかしねえ。こいつらには。よいしょ。2体当たってるやん。強っ、月へ。行って。よし。よし、TC ちゃんやってくれ。ティシーちゃんどんだけ強いんだ。よいしょ、ティシーちゃん強いな。うわ、強っ、強い、もうなんか強い、強い、はい、強い、君は強い。トリシャいらねえ。もうティシーにオレグに、まあ、コピーもいるけど、マジでこの3体で、あとなんかね、ちょっと特殊枠でラティナちゃんいればもうよくね。いや、疲れた疲れた。いやー、ほんとボス戦までが大変だな、ほんとに。ちょっとみんな見てて。ここね、え？いるんじゃ、黒木刃の資格でしょ？俺ちょっとさ、この、え？は？何こいつ？見えなくなんの？そんなんずるくね？何これ？俺、え？戦えねえやん、こんなん。この知らないんだけど。あ、もう、あれか？え？え？ちょっと待って。おお、見える。無理やん。ちょっと待って、これでこれできない？当たれ当たる当たる、いいよ、黄金の尻強いよ。うい、いや、どこにいんだ。いや、それずるいだろう。ちょっと、これ見えないやつ VS 俺の尻。ちょっと強えぞ、でもこの尻。いくぜ、ちょっと遠くにいるな。当たれ、くそ、当たんねえ。もう一回、もう一回、もう一回、いるいるいる、いや、もうこいつずるこいつずるすぎ、こいつなんなん、やばいでしょ。ちょっとこれ飲んで、もう一回これも飲んで、ティシーちゃん呼んでいい、戦ってくれんのかな。いや、もうそれずるいから、もうずるすぎる。ティシーちゃんがいいよいいよいいよ、ティシーちゃんいいよいいよ、よしよし、俺これ使うから。くそ、当たんねえ、くそ、どこにいんだ、ティシーちゃん。よし、ティシーちゃんがやってくれるところで。よし、あ、ちょっと当たった、じゃあ俺の攻撃当たってねえわ。
よし、いけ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 。くさとんねよ、俺の尻。せっかく使ってんのに。当たれ、当たってる、当たってんじゃね。よし、いけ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 。くそ、いつもやめて。くそなんだ、この戦いは。やばいやばい、死んじゃ死んじゃ死んじゃ。し、ティシーちゃんのところを見よう。ナイスナイスナイス。ここら辺か。いけ、くそ、くそ、頼む、あと1回だ。よし、ティシーちゃん、ナイスすぎる。いけ、おれ、んでだ、どこにいんだ、マジで。いけ、当たんね、どこだ。よし、おれ。マジで当たんね。やばい、死ぬ。こんなことしてる場合じゃね。やばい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 。ちゃんと回復しよう。ちゃんと狙い定めるぞ。どこだどこだ。こっちこっちで戦ってくれ。よし、オッケーオッケーオッケー。ここらここここここ。いけ。いたいたいた。いやもう何で死んだかわからん。よし、未隠しのベール。ゴミみたいな戦い。クソ弱い。もう慣れてるねお前との戦い。雑魚が。で、ここは行ったことないな。なんだこれ、教会か。お、なんだこれ。え、かつて黒き刃の陰謀の夜に黄金のゴッドビンを殺した。ゴッドビン殺したの？四角たちの担当。その奇妙にねじれた刃には、義士により盗まれた死のルーンの力が宿ってる。専用戦技死の刃。死のルーンの力を解放し、刃となして、放つ戦技、ダメージを与えるとともに最大 HP を減少させ、しばらくの間、HP を傷つけついよ。ああ、長かった。さ、入りましょうか。こいつはなんだ？ザメルのフル英雄。うん。よし、ティシー。こいつボコろうぜ。俺月へ使うから、うん、いやちょっと待って、俺遠くからこの槍ぶん投げるから、こいつさっさと殺そうぜ。よーえ、ティジー、お前ちょっと待って、あ、これ死ぬ、ちょっと待って、俺もうこの尻で倒したい。ピー、強くね、尻十分。な何で死んだ。ま、待って待って、これ伝説の位牌、ちょっとクリフトス、クリストス、第一次ローデール防衛戦において、継ぎ木のゴドフロアを捕らえた、あ、こいつが捕らえたの？俺、両方殺してん。よし、次。はい、入りまーす。ちっか。あれ？お前、あれじゃん。ゲルミア火山のところに、似たようなやついるやんね。よし、やろうか。待って、俺、尻で戦いたい。尻で戦わして。行くわよ。あ、間違えた。ティシー倒して。やべ、俺の愛用武器もう一つ増えたわ。強え、これ。さあさあさあ、中は何これ。タリスマン、 HP が最大の時攻撃力を高める。え、これ強くない？これ普通に強くね。FP も大事だけど、ちょっと変えてみてえな。最大の時は強い気がするんだよね。防御力もあるし。悩む、悩むけど。これ一色か。ね、最大、でも最大、ちょっと待ってよ。あのね、これさ、これね、あれなんでしょ？回復量少なくなってんだよね、ずっと。だけど俺ちょっとこれ若干気に入っちゃってさ、ずっとつけてんだけど。周囲で出血状態が発生するとわずかに攻撃力が高まる。強くね？バレエ装備強くね？なんか俺太ったバレエになった気分なんだけど今。エルデンリング、よし来るぞ。来たドラゴン。ここに来るのは、俺はさっき攻略サイトを見て知っていたんだよ。さあ呼ぶぜ。もうティシーちゃん呼ぶわ。行ってらっしゃい。さあ行こうぜティシーちゃん、二人でこいつうんこにしようぜ。このよくわかんねえ白色のうんこになる。どこに狙って撃って、どこに撃って、馬乗れ。よしで一気に近づいて、おらめこれ、あ、弱っ。 あ大丈夫だな、これ、これ余裕だわ。ちょ待って、ちょっとそういうこと言ったら死ぬから。あぶな、ちょっとこいつ派手だな。いって派手ドラゴンだな、すごい。もうデュエマか遊戯王とかに出てくるやろ。よし、俺は尻で行くぜ。やばい、ちょ待って、めっちゃ食らってる。ちょ待って、こいつに尻あんま意味ないな。でも最後尻で仕留めたいな。いてんだよ、おい。よし、どんどん行くぞ。よし、やばい、ちょ待って、ちょ待ってっていう夢を見たんだ。早くない？早くない？ちょ待って、早くない？
ビビったんだけど今普通に来んの早くない？よしおいしょからのおいしょ正面に言うと危ない、正面に言うとやばいよ。何してくんのわからん、見えない全然見えない。こいつかっこよくね普通に。よいしょ来るぞ、よいしょで、よいしょギリギリなったら武器を変えてお尻で倒してやるよお前を。ちょっとこいつかっこいいな、マジかっこいいな。おいしょーしょーおいしょー、もう一回やばい、あっぶね、何なんか遠距離攻撃みたいなの持ってね。よいしょやばい、さっきそれで死んだ、あっぶね、よしあぶね、バレーです、私はバレー、やばい危ない危ない危ない、ちょっと待って怖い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 、めっちゃ怖いめっちゃ怖い、騎士頑張ってよ、いいよいいよいいよ、んーよいしょ危ない、さあお尻で仕留めるぜ。なんでそのタイミングでそっち行くん、めちゃめちゃ尻で倒されたくないやつやん。待ってやばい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 、あいつめっちゃカクカクしてね、えティッシュ遠距離強くね、多分さっきもそれで倒したのかな。進行40はでけー、赤い髪ライの投げ長田指上空から投げ払う、絶対かっこいいじゃん、でも使えない